しはい、しました。じゃあ、配信開始しました。皆さん、下に、画面の下に来てください。はい。よいしょ、よいしょ、よいしょ、よいしょ。はい。ツイートして。あ、ツイートしてねえわ。ツイートしましょう。がっつり。おいしょ。楽しんで、いいキャッシュ。はい。OK です。おーで。ルール大丈夫っすよね、これね。色だけ合わせます。はい。ではでは、ということで皆さんこんばんは。あ、間違えた。こんばんは。大丈夫ですか？大丈夫ですか？いや、普通に自分のリツイートしてしまった。はい、2021年7月30日、はい、19時ということで、本日、第7回、24時間アモアス部、オープニングゲームでございます。よろしくお願いします。お願いします。7回なんですよね。1月からその毎月24時間やらせていただいてまして、アマス部の部員が増えすぎて、みんなと全然遊べないね、みんながアマスできないねってことで、じゃあ24時間やったらいいんじゃねっていうところ始まった。企画のパワーがやばすぎますね。すごい。IQ3 みたいな企画なんですけど、パワーしかない。発想のパワー。ただなんか意外と好評でしたので、シリーズ化してるっていう。シリーズ化します。第7回でございます。はい、本日オープニングゲストにお招きいただいて、皆さんの自己紹介を改めていただきたいと思います。こちらの方ちょっとね、上の方に来ていただいて、普段の活動とご挨拶いただけたらと思います。源さんからお願いします。はい、野宮さん、こんばんは。源と申します。皆さんと比べて多分配信歴はめちゃくちゃ長い、短いんですけど、去年の10月ぐらいから私アマースを始めて、なぜか今この場に立たせていただいております。普段はそうですね、アマースを中心なんですけど、最近はマリオカートというなんかものすごい社会の不都合を学ぶゲームを始めて、社会の不都合勉強になった。はい。ガチの皆さんボコボコにされてるんで、ちょっとずつちょっと慣れていきたいと思うので、もし皆さんもよかったら手合わせよろしくお願いいたします。お願いします。よろしくお願いします。お願いします。ここでマリオカート話するとガチ勢がいっぱいいるんで気をつけてください。確かにナルクやばいし。そしてやります。立花さん、お願いします。はい、お願いします。声優の立花慎之介と申します。24時間もう明日初参戦で、めちゃめちゃ楽しみにしてきました。全員ぶっ殺しますので、よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。殺意の波動だ。楽しい波動感じる。たけさん、お願いします。24時間アマース2回目参戦させていただきます、紫竹です。よろしくお願いします。どんどんぶっ殺されていきたいと思います。お願いします。ド M だった。オレンジ千早です。マイクラ実況者です。よろしくお願いします。お願いします。マイクラ実況でしょ。わかりやすい。未来の話してんじゃん。フェイトさん、お願いします。赤色サンタフェイトです。普段マリオメーカーやってます。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。コーダさん、お願いします。はい、茶色コーダです。2週間で体重が3キロ増えてちょっと困ってます。よろしくお願いします。いや、それやばい、それやばい。リカさん、お願いします。はい、ホロスターズ所属のリッカです。ちょっと上行くから待ってください。よろしくお願いします。薄ピンクです。そして本日初めてでございます、ナルセさん、お願いします。はじめまして、二次三次所属のナルセナルです。よろしくお願いします。普段はマリカとエーペックスとたまに演技をしてます。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。気になるということで、気になりますね。おい、え、チャーさん、ナチュラルに飛ばしたの忘れてたよな。NHK さんのこと忘れてたよな。ジングリさん、もう喧嘩してる。いつ出ようかなと思ってたよ。怖え。タイミング、色合わせしながら言う。抜けちゃってごめん、チャーさん。俺抜かされた時ドキッとしたよ。俺も俺の方に来た時ドキッとしましたわ。美味しかったけど、美味しかったでしょ。はい、ファッションピンク、ファッションピンクのテアです。よろしくお願いします。コビだけ打ってここまで来ました。今日はよろしくお願いします。ナイスコビ、ナイスコビ、ナイスナイス。ごめんなさい、グダって。
はい、ということで天須部長神宮寺でございます。7回目となって、はい、アモンガス、もう本当にいろんな方にご縁をいただいてますけど、今日もまた素敵な方と一緒にオープニングからそして、12枠全部でありまして総勢で、オープニングのゲストメンバー合わせるとだいたい90、すごい、やばいっすね。90人超えですね。すごい、ね。学年だ。多いな。でも稲葉物置みんなで乗りましょうじゃん、神宮さん毎日。で、200人ぐらいいるんですけど、アマス部員って、アマス部といらっしゃる、コミュニティにいらっしゃる方いるんですけど、スケジュールをここに合わせて、なんかうまくピンポイントで行った方が90何人いるっていうことで、はい。今回も、集まったの。すごい。いや、すごいと思います。応募ホーム、1個だけなんですけどね1個だけなんですけどあれしますって言って集まってるだけなんですけど本当にありがたいと思います。ということで、枠時間短いです。8時45分まで、うん、この1枠目はオープニングは終わりです。でそしてこの後21時から今度、2枠目が、A チーム B チーム C チームで3枠ありますんで、すごいな。21時に30人稼働しますんでシフトみたいな、シフトいろいろあると思いますけど、各々ちゃんと決まってる場所に移動してスムーズに前にならないように番組表を皆さんね、リスナーさんも見ていただいて楽しんでいただいたらと思います。ということで早速やりたいと思います、うん、スピーカーミュートで天国ありです。成瀬くん分かりそうですか？大丈夫ですか？分かります。大丈夫ですか、ね、ジンさん福場どうします？出ないしますけど、出るようにします。出る方がいいですかね？はい、ごめんなさい、はい、ちょっと待って、ありがとうございます。会議でタスクバーが広げる分かるようにするのでタスクの進捗だけ分かるようにしておきます。ちょっと会議時間ごめんなさい伸ばします。議論ゼロの150にするとちょっとだけお話ししやすいようにします。はい、でマップはスケールドです。ということで早速やっていきたいと思います。よろしく、はい、お願いします。お願いします。ミュートお願いします。はい。よし、じゃあ開始していきたいと思います。当たるでしょうか。頑張りましょう。楽しみ。久しぶりにやるな。っていうほど久しぶりじゃないか俺。なんかあれなんだよね、知らない人ってやるとさ結構難しいよね。足を遅う、このマップ。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。平和村の皆さんのお声が聞きたくて。早いな早いな早いね。あれ、いやいや、ちょっと怪しいっすね、神宮さん。怪しいもうですか、いや、声が聞きたいんです。いや、もう理由がもう苦しい苦しいっすよ、やっぱ理由が苦しい。同時かな、ちょっと危ないな。でも死んでないじゃないですか。いや、怪しいですね。おかしい、おかしい。あ、現です。テデさんはフェイトさんに直していただきました。ありがとうございます、はい、これ直しました。はい、ザスエレクトリカル、まあ、まずアドメ、ちょ、一票入ってる。誰だあれだ、もう疑心暗鬼だ、やばい。さあどうしよっかな、むずいなこれ。まとまりたい気持ちもある。いっそ見る、みんな左の方行ってるな。そんな時はこうして、こうやってこっちに寄せながら一旦白くなりたいね。やばくないこれ、危な。どうしたどうした、ナイスボタン。いいんすか、そんなにボタンたくさん作っちゃって。そんなインポスター殺せないだろうな。
ボンボン押しちゃったら会議できなくなっちゃいますよ、後で。大丈夫です。大丈夫ですか。とりあえず俺神宮さんに入れときます。あなただったんですね。いや一回、いや俺さっき入れてない。なんでこんな？さっき入れてないじゃん。チャッサじっとしましょう。なんでよ。これはスキップの意識をね。はい。俺じゃないんだけどな、さっきのは。どうすっかな。高度な殺しをしたいね。こうやってるふりして、こうでやってもらってる間にちょっと見たい。ああしよっかな。下にいたな今。なるくんが。ちなみになるくん誘ったのは俺ですね。ちな。あら。あれ。うへ。うへ。誰発見？ですね。エレクトリカル。エレクトリカル。の線の、まあ、奥ですね。はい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 。お肉になっており、電気直し、弁当のパカパカが見えております。え？むちゃくちゃ犯人は近くにおります。なるほど、それ、源さん、それ分かりました。それ、あの僕チャーさんと電気室さんで連れ違ってます。一緒に出てますよね。一緒には出てないですね。立花さんしか私はみたいな。で、タケさんが一緒に、要はチャーさんと僕がエレクトリカルに、電気直しに行って、はい、後からタケさんが入ってきて、うんうんうん、僕はそのまま下行った時にゲンさんとすれ違って、でそこでゲンさんが押してるんで、あれチャーさん弁当入ってません？俺普通に一緒に出てますよ。で、俺左行ったじゃないですか。うん、で右行きましたよね。うん、こんな慌てちゃって。慌てるだろう、それはこの立場で。よく考えろ、この立場で疑われてるんだから慌てるに決まっとんだろうな、お前。いやいやいや、慌てる以外ないだろう。漫談が始まってるんだよな。あれ、源さんはエレクトリカル入るときに、立花さんとはすれ違ってるんですね。はい、立花さんとだけお会いして、奥に行くと、竹さんのお肉が転がっており、左の弁とかパカって見えて、レポートです。はい、皆さんとりあえずじゃあ、あのチャーさんが怪しいということで、皆さんの位置確認、見張ればいいんじゃないですか。あの確認しておきましょうか。最初位置皆さんどこですか。高田さん、千早さん、成瀬さん、これリアクターらへんです。リッカさん、リアクター2人ぐらいいた気がするな、はい、なるくんいたか。成瀬はセキュリティいました。あともう一人最後来た、高田さん、高田セキュリティに行って、成瀬さんがいたのを確認済みです。あ、了解です。モニター見てました、モニター見てました。そうですね、僕の方多分入ってこようとしてたから、はい、はい。高田さんと成瀬さんで、立花さんを信任できてますか。見れてないです僕は。マジでめっちゃ近かったの。え、嘘だろ。僕なるくんワンチャンすれ違ったと思うんやけど。え、まあいいや。立花さんでも見たかな。まあいいやいいや。千早さんはどこですか。ストレージゴミ捨てタスクです。誰かと会ってます。会ってないです。よくです。フェイトさんと神宮寺は右側、ナビゲーションの方でフェイトさんいたのを見てるので、はい、カメラにも映ってると思います。うん、初動右なんですけど、ナビゲーションのところのカメラを確認してるんで、そこ見てもらえてたら助かるんですが。停電中ですか。9割ぐらいで見てます。3、9割ですね。うん、これやばいっすね。どうしたもんかね。電気裏隠れるマンするわ。
なんで止まってたんだろう。はい。わお。あれ？あれ発見しました。いや、真ん中のボタンです。ああ。どこだ？救急車。救急車。救急車。運ばれましたね、神宮寺さん。治るかな。治るかな。手遅れかもしれないですね。あ、じゃあどこかもう分かんねえのか。じゃあ何も言えねえなこれ。そうね。予想がつきます。あ、ゲーサーどうぞ。新情報で一応できない方だけ言えるんで、チャースさんと、コーダさんはセキュリティ前の十字路にずっと立たれてたので、今回はできないです。うん、そうですね。あ、でもそれ見ましたよ。あの電気島田さんがね、うん、僕も見てました、ね、あのリアクターに入れるのも見てますね、うん、多分立花さんと電気のとこで一緒になったと思うんだよね。あ、最後そうですね、はい、僕行ったらリッカさんいたん で直しました。神宮寺さんを右と仮定すると左の皆さんは大丈夫そうかなって感じはしますね。あれセキュリティで誰がずっと見てたんですか。あ、そう見てましたね。それゲンです。あ、それはゲンさん。あ、なるほど。それゲンさん一人だけですか、周りにいなかったですか。おそらくはセキュ2になったりしてた時があったので。かわいいです。一回セキュ入ってます。オッケー。その辺でごたごた人がなんかたくさんいたのを覚えてるんで、多分その辺の情報は正確だと思います。じゃあ今のどこだ。わからんな。どっか隠れかなんかさ、ひっそりとさ壁の横とかに行ったりするじゃん、見えないところ。やったんかな、見えないところで。で気づいてないかもしれない。ちょっとわからん。カフェ1だったので多分最後の千早さんだよね、それは。うん、そうなるね、うん。右側もいなかったような気するんですよ、アドミン情報だと。電気さんとかリアクター1、石油1とかだったような気がしました。じゃあ左にあったのかもってことか。じゃあ右、うん、は大丈夫なのかな。エレキさんが怪しいですね、となると。うん、一応ゲンさんがカメラを見て、コーダさんとチャーさんがリアクター十字路のとこに立ってる状態で、うん、メッドベイのベントが開いてたんで、うん、そうですね。あ、なるほど。やっぱ電気室さんの中に神宮さん。3ってでも最後のところだったら、もしかしたら立花さんと俺とその死体かもしれないですけどね、うん、入った時に、うん、ああ、そうです、確かにそれは、うん、うん、まあ最後だったら絶対俺のこと釣りたい。3釣りたいまで。危ねえ、まだ俺は疑われてねえぞ。ちょっとな、こうやってちゃんと見といたらいいんだよ。みんな左だな。右誰もいないよ。どうしようかなこれ。あ、こうだろう。はい。これ押してくれよ誰か。オッケー。一旦ね、右に押せまして。通り、あ、間違えた。あ、どお、え、どこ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 だ。どこください。ですね、アドミ前のトの字の廊下のところで、はいはい、チャーさんが千早さんを食ってました。うまいわ。あ、上手ね。なるほどね。アモンガース上手だわ。これは現場を抑えちゃったってこと、ね。ファテニーナ僕食ったのはファテニーナ。ペイト僕まあ言うしかない状況であればそうしか言えないよね。うん、まあローダーでもいいですけど、チャーさんから釣ってほしい。
しいな、まあ怪しまれてると思うから。そうですね、じゃあ乗られますね。チャーさん釣りで大丈夫だと思うんですけど。みんなローラーっていう言葉知ってる人がいるのであれば、ローラーしてみるってのはどうでしょう。一人が持ってきたいと言ってないので。存じない、存じない、ローラーれない、まあまあまあ、ローラーれない、ね、まだ俺は否定するよ、俺はまだ否定する。おーいいよいいよいいよ、もう1、2、3、4、5、時間の無駄だ。バイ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 よ。6-0。おー、パテにだぞ、パテにだぞ。厳しいですね。相方さんにも入れられてますね。これどうしようもないですね。いや、どうすんのこれ。俺どう生きていったらいいのこれ。なあ、どうしよっかな。悩むなぁ。とりあえずキルクール貯めて、なんでボート待ってんのこれ。ジェンさん何あれ、怪しすぎん。あメルトダウン、ん、あこっちか、あこれか。普通に俺場所わかんねえんだよね、いつも。なあ、どうしよっかな。どっかなんか良さそうなとこにいてもらわないと切れないんだよな。照明ね。いや、こうやばいな。こうは大丈夫。今ギリじゃね？今ギリだったよな。ピタッ。発見しました。ほい。マジですか。電気室っす。エレクトリカル。配電盤前。電気直してる。配電盤前。電気直してる時ってことかな。うん。ちなみに直しに行った人います？行ってない。行ってない。いや、行ってないですね。じゃあ分かんないな。え？あ、俺がセルフでってこと？そう。なんでやねん。なんでやねん。わざわざ言わんでしょ。いや、だって俺、さっき言いました。コーダさんに会ったと思うんだよね、メッドベイで。あの、うん、メッドベイで会ったんですけど、はい、その会った位置が、うん、すごいベントから出てきたようにしか見えない場所だったんですよ、ね。あー、なるほど。そんな位置ではないと思うんだけどな、俺。なるほど。まあまあ、いいや。まあでも、怪しい位置ぐらいですね、僕の中ではまだ。うん、はい、なるほどね。これは結局、あと一人なのかな。あと一人だと思いますよ。ですよね。一人は連れてると思います。であれば無理に連らなくていい。ってことですか。まあでもタスクも、まあ、まあそうですね。あともうタスクあと2個だから、俺もう終わってるんで。うん、これタスク勝ちで多分いけると思います。うん、はい、いやだって2浪行ったら多分次即食われて終わるんで。うん、ああ、じゃあ釣らないとまずい。いやでも、いや2浪行った場合多分、うん、あ釣らない方がいいのか。多分1浪しか残ってないと思うんで、そうですね、はい、うん、確実に。あれでチャーさん違ったら俺ちょっと今日やめますわ。強靭すぎる。それはもうやばい、やめた方がいいレベルですね。大丈夫、才能はないから、あの今日やめるぐらいの勢いでやめましょう。今日オープニングからもう、あ、もう終了かなみたいな感じです。違ったらもうね。やめましょう。大丈夫です、大丈夫です。はいはい。じゃあまあ一旦タスクで大丈夫だと思います。はい、僕はスキップします。僕終わってます、タスク。はい、僕多分あと誰、あと一つです。僕はちょっと了解。じゃあリッカさんと成瀬さんぐらいですかね、タスク終わってないの。 あいや俺終わりましたよ。僕カフェテリアで1個やったら終わりです。お、うん、了解です。オッケーです、わかりました。いきましょう。はい、これどうしようもなくね、もうこれ
辛いなこれ。何したらいいんこれ。押し付けるあれもないんだよな。厳しいね。まあ電気になるよね。これあえてこう閉めちゃって、いないもんね。もういたら切るしかないこれ。おらんね。てかまずおらんのよ。ワンちゃん酸素で殺すしかないの。いねえ誰も。え、全然いない。あと一人ぐらいは食わしてくれ頼む。あーナイスです。ナイス、はい、ナイスです。ナイスです。無理だろ。ごめんなさい、ごめんなさい。食えるかこんなもん。無理や。そら無理や。いやもうどうしようもない。あんなにね、あんなに僕うまいムーブしたのにもかかわらずもうみんなバレちゃうんですよね。なんともできんかった。合ってたやんけ。もうそらベントで移動しましたわ。2回も。何を言うとるんですか。図星ですわ。ね、クリティカルヒット面白いな。立花さん、ポテチャーさんじゃなかったらやめますっていうのが面白い。おめでとうございます。僕です。おめでとうございます。どうしようもなかった。よかった。まだ続けられる。続けられます。お部屋入れそうですか。プレイアゲインをして。あ、はい。来ました。来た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 。来た来た来た。オッケー。むずいわ。いやー、面白かったな。タスクがね早いので、うん、ここそうですね、うん、あれ千葉さんのその帽子ちょっといけてるな。いい帽子をかぶってる。いいですね。いいでしょ。好きそう、こういうの。保安官かな。なんか上がケツに見えるんだよな。確かに。まあまあもう見えないとも、もうなんかあんまりかぶりたくなくなりましたね。ちょっと今のでかぶりたくなくなっちゃった。何がセンシティブになっちゃった。センシティブだったらすぐ。ライン越えっすよ今の。何がないよ。ライン越えよくないっすよ。何がセンシティブ。何がセンシティブはやばい。それでは参りましょうか。お願いします。お願いします。お願いします。インポスターだけはやだ。インポスト楽しいよ。インポスター引いちゃえ。3、2、1、ドン。さあ始めましょう。あ、よかった一般人。よし、ちなみにですね、ホロスターのメンバーもね、誘いはしたんですけど、時間的にちょっと多忙っていうところで、今回はよいしょ、このメンツって感じですね。おいしょ。出た、声が聞きたい人。え、は早い。いや、ちげえ。ちげえ。ガチだった。早すぎまへん。え、見てない。どこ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 。多分僕はすごく殺意が高い、発言をする、高くなってしまう発言をするのでお許しください。はいはい。メッドベイにいた方誰ですか。あ、ゲンです。もう一人いたと思います。開幕チャーさんが私と一緒に左行きました。左には行きましたね。メッドベイ入ってます。チャーさん一瞬は入ったかな。でもすぐ出たぐらいのレベルですね。停電なったかなってないかぐらいの時って、うん、チャーさんどこにいました、うん、停電かなったかなってないかぐらいか。それ多分通路に出てたんじゃないかな。もう最終どこですか、チャーさんって。最終もうアドミン近くです。あ、帰ってきてるんだ。うん、うわいつ。ごめんなさい、1、2、3、4、5、6、7、8、9。あか、カフェにウェポンに、メッドベイに電気1
あロアエンジン1で、アドミン1。電気2じゃないですか。電気2だなぁ。が、僕がアドミンを見てから、はい、カフェ上がって行って、うんうんうん、で、ゲンさんとすれ違って、メッドベイの前の扉を閉められ、はい、で、カフェの扉も閉められ、ボタンです。なので、最終位置がどうかちょっと分かんないですけど、左側にいた人っていうのが、怪しい。あ、これ 9なんですけど、メッドベイ、電気1、あのロアエンジン1っていう状態だったんですね。なので、皆さんの。タイミング？俺ウェポンにいましたよ。もう一人いた気がするけど、チュンチュン打ってる人いませんでした。あ、リッカさんとタケが一緒にウェポンでやってました。あ、じゃあまあそういう感じで右です。はい、多分神宮寺さんが教えてるのは左で犯行が行われてるんじゃないの説ですね。そうですね。だから右にいてウェポンとかやってたらこの短期間では殺せないんで確実に違うかなって感じですけど。うん、僕だから僕目線は、ゲイさんが似ようなと思ってたんですけど、メッドベイにチャーさんがいたっていう話なのであれば、うん、違うのかなと思ってます。なるほど。僕と千早さんもエレクトリカル内でずっといました。ちょ左側です。あれだろうな。もう左にいる人を疑いましょう。ロアエンジン通った人っています？なんでかな。行ってないです。見てないですね。じゃあロアなんだ、したい。ずっとカフェテリアにいたからな。カフェテリア。カフェテリア。タスクカーチマッシュ。右行く、なんか、え？今なんかワープションあった。視界悪いな。この視点のさ、差でバレるんだよね。でもさっきナル君、さすがにすれ違ってたと思うけど。なんでって感じ。タケさんは絶対大丈夫と思う。チャーさん怖すぎるんやけど絶対怪しいでしょ今のいや怪しくない？変な動きしてんだよな。硬いんだけどこれ。なんで振り向いてきたんだ。おお、あら、どこどこ。あー、これぶっちゃけチャーさんじゃないですか状況をお願いします。ナビゲーションで、タケさんの死体を発見いたしました、うん、ナビゲーションの上あたりですね。あ、上というか真ん中ちょい上ぐらいな感じですね。はい。なんで僕なんですいやだって俺ナビゲーションでタケさん見たんですよ。で下に行って、はいはいはい、でチャーさんがいて、うん、でちょっと止まりかけてなぜか俺の方を追ってこうとしてやめて右上行ったんで、でそれでナビゲーションでやってその後コウダさんが見たのかなっていう予測なんです、うん、でも俺結構もうアッパーエンジンの方まで行ってましたよ。アッパーエンジン、めちゃくちゃ言ってません？そんなにはいけないんじゃないかな。さすがにそれ後ろから追われてたのかな。一応カフェでチャーさん見ました、うん、ああ、じゃあもうすげえ回ってったってことですか上がっつり、うん、だからもう全然俺多分時間やってたら間に合わねえんじゃないのかなっていうぐらいの。ナビゲーションですよね。そう、ナビゲーションだから、はい、通りがけにって感じですけどね。ナビゲーションの通路の方とかにあったっていうことなんですか。うん、もう中ナビゲーションのもう右というかタスクのあるところに。ああ、じゃあもうがっつり入んないといけない。上で私とコミデゲンとダウンロードご一緒した方ってどなたでしたっけ。僕ですね、コーダですね。コーダさん、はい、あの後ってどんな感じでした。私右側行ってないんですけど。あ、もうそのまま右回りでナビゲーションに行ったって感じなんで特に寄り道とかもせずで、どなたともお会いしなかった。はい、そうです。で、上回りですか、下回りですか。下回りですね。あ、下か。リッカさんが見えた気がしたんですけど、気のせい。あ、俺いましたよ。だから、ちょうどすれ違ってると思いますよ。あ、まあ、暗いから見えなかったけど。だから、多分、ナビゲーションに最初に、俺も開幕右行ったんですよ。で、多分同じ感じのルートで、タケさんもナビゲーション行ってて、でナビゲーションのタスクを終えたい俺は左下の方シールド通っていくときにチャーさんを見かけて、でエレクトリカルでタスクやってたら
ブーって感じだったんで、チャーハン確定とまでは言えないです、うん、確定ではないですけど、立花さんも、まあ、俺もナビゲーション方面から来られてたんで、まあ怪しいと思っても大丈夫ですよ。うん、立花さんいい声だな。いやいやいや、普通に喋ってますけど。いい声だな。いやー、なすられるかな。いやでも明らかにしいんだよね今の。いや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 、あ、全部閉まっとる。これ神宮さんはちゃうから、この編成ならね。いや、やばいんだよな。やばいんだよな、絶対に。絶対にやられるんだよな、あれ。やられるよ。カメラの方がいいな。これ意外に遅いからな。あれ？あ、弁当掃除できる。はい。どこどこどこ？え？いや、どこだ？え？左ってことじゃないですか、じゃあ。ごめんなさい、僕は下見てないです。あのボタン押してるんで。え、どこ？ボタン押し、あれ？右側で会いました。右のはずです。はい、ナビゲーションの前のダウンロード、かな、はい、配線版のところで確か会ってますね。はい、なるほど。先に資料出しときます。原始点できないのは成瀬さんです。ストレージでしばらくご一緒してるんで、キルクル上がった後もしばらく成瀬さんを見かけしてるので、僕はずっといました、アドミンとかに、はい、はい、うん、僕目線だと神宮さんと立花さんもきついかなと思います。左に神宮さんと一緒に行って で、ね、うん、まあさっきちょっと黒目に見ちゃったからあれなんですけど、今回チャーさんはアッパーエンジンのところのドアにいたんでですね、はい、確実に違うかなっていう、今回には絡んでない。そうなの、いましたよ。もうすれ違ったやろ。スライドしたでしょうか。ドア前にいました。そうなの？スライドしたでしょ。めちゃめちゃ疑っとる。うん、やだよ。いや、もうチャンさんとゲンさんのラインバチバチだなと思ってたんで。うん、ギスギスしてますね。二人は無理よ。もう何なの？いや、ただ初手切りでロアエンジンの話が誰も出てこなかったんですけど、うん、ロアエンジン通ってもいないっていうのにロアエンジン1は確実についていたので、なので初手のキルで立花さんロアエンジンの可能性も高そうで、そうするとゲンさんとかチャーさんはないかなと思ったんですけど、うん、上にいたんで初手切り、ね、組とかですよね。あ、そうそう、とそうするとフェイトさん千早さんになるんですよね。うんうん、で、チアさん死んでて、フェイトさんがどうだったかなんですよね。僕は確実に電気1だったんで、そのずっとっていうのは多分違うんですよね。はあ。隙があると思っていたんで。だから多分、神宮さんが見られたときは僕だけですね。で、そっから神宮さん離れたじゃないですか。そのタイミングでチアさん入ってきて2だと思うんで。まあ、あとは今のキルで、左側とかゲンさんとかがもしない、まあ、ゲンさんは別にないわけじゃないと思うんですけど、ナビゲーション方面なんで、下から逃げていったゲンさんか、上から逃げていったフェイトさん。まあそうですね。ちなみにカフェで神宮さん切ってる可能性って大丈夫です、うん、フェイトさんがいましたね。カフェはないと思います。ちょっと投票はできないですよ、ここ外すと。危な。おぉ、入れ乗せた。やばい。難しくなってきた。うん、色いますもんね、確実に。やばい、うん、やばいな、これ。いやー、どうだろうな、これタスク終わんねえわ、これ。キルのスピードが速すぎて。これ何どうすんの、これ。これ初めて見たんだけど。あ、弁当掃除とかあるんだね。はい、暗いね。いや、フェイトさんやばくない、これ。はい。え、ぜき、え、ちょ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 あれ今ちょっと高田さん、あー、すいません、死んでるとは思ってなかったです、正直。これレポートじゃなくて、いや、レポートっすね、電気室ですけど。
僕カフェテリアでボタン押しちゃいました。なのでそれかなと。いやだってブーって言いましたよ。ん？え？わかんない。え、とりあえず神宮寺さんがエレクトリカルで死んでましたよ。はい、で通報を押そうとしたらブーって言いましたけど。でコウさんいたの方が早かったか。あ、そうです。多分僕の方が早かったのかな。あ、じゃあでも一応見てたんだ。で言うんだったらフェイトさんはいましたからフェイトさんが切ってんのかなって感じでしたけど。いや僕以外にもいますよ。もう他に挙手できる人いるんですか。俺は いましたけど普通に。デッカさんだけやったんかな。ゲンさんいませんでした。いなかったです。私ストレージ下の9でそれこそ神宮寺さんと9までご一緒して停電始まったら神宮寺さん左に行かれました。なんでエレキで神宮寺さん蹴られてるの合ってると思ってます。100合ってます。普通に俺押せそうだったんで通報。さすがにまあ重なって殺したから俺か神宮寺さんどっちかが殺されてるパターンでフェイトさんだろうなって思ってますけど、ちょっと暗くて一瞬。他にいないんだったらフェイト君。フェイト君、ロワーエンジンとエレクトリカルの間にいました。今ちょうど押された瞬間。まあ今回の殺人に関しては 100% そこにいた人になるんで、うん、まあローラーでもいいし、とりあえずフェイトさんだろうなって感じです。でももうさっきの感じとりあえずそうね。なるほど。だったら、まあ、ジングリさんの遺言でも私かフェイトさんって話だったんで1個前のキル、うん、ローラーしようとしないの。ゲンさん見えたような気したんですけど、フェイト君ローラーしようとしないの。フェイト君自分で死んでいきなさい。あなたはこれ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 だったらゲンさんと僕リッカさんやと思います、うん、いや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 多分こんなもん別に俺切ってもいいですけど。まあ相方もう一人いるから。やってくださいよ。もう一人言うてみ相方だ。これゲンさんとリッカさんの多分二ロス。お前一人は一人はカモフラージュで入れてんなその中にな。誰だ？どんぞ。いやちゃうでしょ。この二人でこの二人で僕に罪をなすりつけてって感じだと思います。いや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 。ちょっと俺今後危ないからちょっと守ってくださいみんな。絶対やられるよ俺。あでも俺をになさろうとしてるから切られないか。タスク終わんないもんな。いやチャーさん前じゃなるくんは違うと思うけどな。動きが怪しいんだよマジ。出れねえし右やばいと思うよここ。チャーさんかなるくんかどっちか死ぬで多分。でも俺切られたらもう俺が完全に白いだけになるから。おお、あ上か、ここ、あ違うめっちゃ右。ああ俺のせいですねこれ。ありがとうございます。ありがとうございます。いや俺が見えなかったですね。立花さんどこで死んでました。やっぱメッドベイですか。申し訳ねえ。やっぱりか。初手僕すごいロングタスクだと忘れてたのと、キルクール最初10秒だって忘れてたんで、いややっぱりか瞬間にあのベントからゲンさんが飛び出てきてそのまま食われました。じゃあ最初は合ってたのか。リングさんにはもう初手でバレてた気がします。もう色はいやフェイジさん申し訳ないです。申し訳ないです。もう透けて見えなかった。次もチャーさんゲンさんだから透けてたけど、うんけどちゃんとなんか話聞いて、他の可能性も一応みたいな感じ、一応みたいな選んだら知りました。ゲンさんエレクトリカル入ってましたよね。あ最後ちょろっと入りました、はい、あ最後ちょろっと入ったから、まあね、見えないんだよね。ゲンさんにす暗すぎて。もう言ったじゃん。申し訳待ってリーごめんね。もうダニーがもう相当煽っててね。くそーゲンさんポスターだからさ言ってもよかったけども、ダニーがもうずるいずるいのはチャーさん、他の人をずるっとしないのってなってたもんね。一番ずるいのはチャーさんよ。流れみたいな。いや、まだ行きますよね。このビッグウェーブに乗るんだ。ビッグウェーブ完全にモヒカンになってたもんな。チャーさん確かにね、動き怪しかったっすけどね。もうゲンさんもキョロキョロしたかな。いねえっすよ、ずるいな。そう、じゃあ、あの、母さんが乗っかってた。乗っかってた。あれいや、見事ですね。でも、面白かったな。いや、騙された。
初手すごいんですよ。あの聞いてください、僕視点、あのメッドベイ2を気にしてて、はいはい、うん、で行くじゃないですか。でカフェでゲンさんすれ違った途端にメッドベイのドアが閉まるんですよ。これもメタですけど、神宮寺さんがその時から上がってきたってことは、アドミン見て見に行ったんだろうなって思ったんです。お互いに多分それ分かってて、いやこんなドア閉めゲンさんしかできんやんとか思ってて。なるほどね。ドア閉めマジうまかったな。しかもアドミン情報神宮さん全部覚えてるからガチやんと思って。そんなドア投げるとするどかったもんな、マジで。たまたま最初あの見ちゃって、でメッドウェイに気になるなみたいな言ったらゲンさん、あでもだからあそこでそういうロックはやめようと思って、うん、あの話聞いてたんですけど、無言でいろいろ考えておりましたね。お互いにメタメタでなんか分かり合ってるものなるほどね。やり取りがなんか多分天空でありましたね。高度なやり取りが。いやもうすごかったですよ。僕が入る直前にメッドベイバーン閉まって、ええー、と思って、でしかもゲンさんボタン押すじゃないですか、うわーとか思って、いや、でも見事でしたね。えぐいな、素晴らしい。面白かった。では、いきましょうか。はい、お願いします。お願いします。よし。タスクが全然終わらんな。さあ次どっちだ。マジかめっちゃ引くな。見てよ、初手はねここありだよね。早修理もう全締めして右か、ほぼ電気だね。保管庫切ってもいいかな。いや無理だ。神宮さんいつもここにいるから、信用を貸し取りたい。いすぎだろ。はい。おお。ああ、ナイス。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 いいボタン。今怖かったな、エレクトリカル今。めちゃくちゃ言いませんでした今。アドミンで。リアク原子炉5があったんで大丈夫かな。原子炉5。怖い。なんかここのマップって改めてなんかいいマップだなと思うのは、真ん中にアドミンがあるんで何かやるたびにアドミン行けちゃうんですよ。確かに。ああ、なるほど。余計なこと言った。ごめんなさい。アドミン殺しましょう。よし。どうしよっかな。全然あからんわ。ここで切って入ってこの配電盤を OK で、ここ閉じ込めるからの切る。はい、ゲンさんどこですか。ドアエンジンの神宮寺です、すみません、はい、発見です。ゲンさんの死体をドアエンジンとその電気室へ向かうその通路の境目ぐらいのところです。一緒に見ました。はい、一緒に見つけました。はい、上から一緒に。俺ちなみにあのロア通ってきて、そのロアのタスクやってから上がったんですけど、その通る前はいなかったっすよ、はい、マジっすか。結構キンキンなの。俺もロア通ってエレクトリカル行ってますね。うん、ほほほ。だから直前、結構直近だってことですね。うん、うん、
リッカさんどっから行きました？普通に下から通ってきましたよ。ロアエンジンのタスクやってって感じですけど。カフェテリアからどのルートで行きました？カフェテリアからって結構前だから、どう行ったかな、下通った気がしますけど。はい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 、うん、僕ずっと右側、フェイトさんと最初ウェポンのところで分かれて、うん、ね、ウェポンで O2 行ってナビゲーションっていうところでずっとタスクやってたんで、そっち側は行けてないですね。でもこっちはその最初フェイトさんと会って以降は誰とも会ってない感じです、うん、じゃあ右は孤立って感じですね。まあ直近だとしたら高田さんも難しいかなって感じですね。高田さんどこにいたんですか？僕メッドベイからカフェテリア通ってって感じでしたかね。あれ、はい、そうです。で右側にいたって感じですか？あ、右、そうですね、真ん中あたり。アドミンのところにほんの少しちらっと見えたけど。あ、そうそうそう、アドミンのところで。矢谷さんとチャーさんはいかがですか？チャーは、リッカさんと、エレクトリカルで停電を直しました。でそのまま、その停電室の中の、停電室ってないや、電気室の中の上に上がってってタケちゃんと一緒にいたんで、僕は関われない。そうですね、本当の直近だとしたら、一緒にいましたね、チャーさんは。10秒ぐらいは一緒にいたかな。でその手前でも、停電中僕すぐ入ったんで。矢谷さんはどうでした？リアクターにいました。最後誰か入ってきてたのが多分リッカさんかな。入ったと思います。うん。おほう。分かってきたぞ。これやばいね。てか駆け抜けたとこにいたら終わりなんだよな。ダブルキルするしかないな。あかねえわ。いすぎ。はい。マジか。どこっすか？シールドのちょっと上らへんで、ごめんなさい、死体が見えてなかったんですけれども、光ったので報告させていただきましたって感じですね。うん。で、その前に O2 で、チャーとチハヤを見ております。なるほど。はい。チャーは O2 から一歩も動いてないで、みんなが多分行ったのかな。結構な人数いたよね。覚えてるよ。千早さん、俺、高田さん、立花さん、あとリッカさんもいた。うん。その時ありましたよ。うん。でそっからみんなで、下に流れていって、そうですね。で O2 で僕はそのままずっと止まってました。電気消えたような感じでしたけど。停電中ですね。うん、停電中です、うん。はい。停電は僕直しました。で、僕、うん、その追いついたぐらいでなりました。うん。だから千早屋の兄貴が O2 からどっち行ったのかがちょっと気になってます。僕的には。O2 からナビゲーションの方に行きました。 O2 のタスク終わった後に、チャーさんがまだ O2 に残っているのを確認してるんで、実践でチャーさんの犯行が無理。ここまで出せます。はい、ありがとうございます。ロデキルの容疑者で、ゲンさんに関しての容疑者は竹さん、立花さん、千早さんになると思っています。ロアエンジンを通っている直前で通っている立花さん、竹さん、で、千早さんがリアクターにいるので、キルしてからのベントのすぐそばなので、ベントで移動してからの、リアクターっていう可能性は大いにあると予測しております。第一容疑者ですね。はい、はい、それ踏まえてお話ししていくと、今回のキルに関しては右側にいた組、あとまあフェイトさん、タケさんの位置だけ確認したいですけど、カフェテリアから
はい、最後どこだっけかな、ストレージに降りたあたりですかね、なったのが、うん、フェイトさんは僕はエレクトリカル直しました。エレクトリカル直します。成瀬さんと神宮寺はメトベイなので、メトベイからカフェで終わってるので、その間左回って僕入るので、はい、エレクトリカル軽やかに入ってますね。軽やかって言うんですか、軽やかすっ軽やかすいっいやー一旦落ち着こっかこれね、一旦やらない方がいいな俺。OK。 え、なんかバグってる？あえてね、キルタイム。どうすかね、千早さんに押し付けたいんで。カメラはついてない。結構やってますよね。あ、まあはい。まずいな。あ、やばい。あの、はい、フェイトさんが、はい、死体の奥から出てきました。すぐ。どういうことあ、殺した。エレクトリカルから出て、はい、で、ロアエンジン行こうと思った時にフェイトさんが来て、ああすれ違ったなーのその通路に死体があって。うん、なかったっすよ、ナルさんそれ。どっちだったかな。いつエレクトリカル。いや今もう押される直前に見つけて通報しようとしたら鳴らされた。いや絶対見たことない。いやなわけない、絶対見てる。パッション。パッションがえぐい。初心者だからですかね。そのパワープレイなんだよそれ。とりあえずエレクトリカルってこと。エレクトリカルとロアエンジンの間。に死体があった。ああ、誰だ？あれな、色が覚えてない。襲おうとした直前だった。あ、誰がってこと？神宮寺さんじゃない？多分神宮寺さんだったと思うけどな。ピンクではなかったと思う。まあ二郎色ってことじゃない？二郎いますよねまだ。いや見逃した可能性はないと思うけどな。まあでももう一人死んでるから、そう緊急ボタンでどこだかわからんやってことですよね。そうね。チャーさんはね右で死んでますね。右、すれ違ってるんで、チャーさん、リッカさんの順にすれ違ってるから、ただ一旦その話は置いといて、今回多分タケちゃんとコーダさんが市民だと思うから、白だと思うから、この二人が誰に入れるか決めるべきだと思う。なるほど。俺ロアエンジン上あたりでファテニーが上から来てるのをすれ違ってて、で俺リアクターの中に死体あるんかなと思って見てた途中でなったよね。そのままロア通ってエレクトリカル前の通路にファテニーが行ったって感じで、そこに神宮寺さんがいたんかな。この状況わかんないな。まあ死体で見てないからね。まあはい、フェイト君に入れました。とりあえず。まあ俺目線だとじゃあ成瀬さんになっちゃうな。そうなると。じゃあ俺ファテニーに。すいません。ごめんね。いや今回こそ合ってるよね。そうだよね。これで僕間違ったらどういうこと？もう初心者の皮をかぶった鬼だよ。惜しいんだけど。どうすんのこれ、もうまたじゃんこれ。これどうしようもないんだよねこれね。めっちゃ閉めるやん。弁当移動してもな。カメラ見よう。どうするこれ。はいよー。はい。おい。ナイスボタン。ナイス。ちょっとタスクの進みがちょっとあったから。あ、でももうちょいじゃないですか。
クールを切っとこうかなと思って。ありがとうございます。さすがいい作戦だ。なのでちょっと考察的なものはちょっとないんですけど。はい。いやでも良きボタンですよ。あと1人、あと1人わかんないよ。成瀬さん目線ではもうファテニーで連れてる感じで、まあ、まあ見たって言うんだからね本人的だね。いやこれで間違ってたら僕もうちょっとアモアス二度とやんないそんなにそこまで。いやもう本当に本当に出てきたと思う。重い重いパンチが重いよそれ繰り出してるパンチ重たいなそんな言われたらもう一人連れてるわほな連れてるわ。もう僕はクルーでももう負けにかかってるものがでかいからな。ほな連れてますわそれは。もうアモアスができるかできないか。しかもだってこの次の回も出るのに引退しないかもしれないですマジかよ。みんなちゃんとやりたい？割と適当にやりたい？もうなんか難易度調整しだしてるやん。ちゃんとやりたいなら俺いろいろ言うけど。ああなるほど、うん、どうぞ。じゃあ言ってよ。まああと70秒やりましょう、やりましょう。残りの一郎かな、まあ二郎いるかもしれないけど多分自分は一郎だと思ってて、その一郎っていうのは自分かリッカさんだからね、はい、うん、まあそうですね、はい、うん、はいはいはい、で俺はもうタスクが終わってるからずっとセキュリティに張り付く、コミュニケーションサボとかなってもずっと見続けてるからランプは常に赤い状態にしとくね、うん、なるほどなるほど、なるほどね、これを言うの。そう、ずっとカメラ見てるとクールタイムはちなみに上がらないからね。クールタイムが上がらない。キルクールタイムが絶対に減らなくなっちゃうんですね。そうなんだ、うん、知らなかった。どうすんねんこれ何をしたらいい。ああ、どうしよっかな。どうにもなんないのよね。もう疑われてるとしか言いようがないよこれ。本当に誰か来ないかなっつって。はい、で、いやでも入れとバレるんだよな。本当だ、ずっと見てる。ずっと見てやがる。くそー。どうなのこれ。通信妨害。治った？治ってなくねこれ。これむずいよね。はい、くそー、やっぱ自分で閉めちゃった。どうすんこれ。これ離れてるやん、警戒してるやん俺のこと。どうすんだよ俺。こっちから回ろう。早く早く。はいよ。これあもうあと1問だ。これは兄貴が見えてるんじゃないかなと。あごめん、最初ちょっと見えたせて聞こえなかったけど、これ兄貴見えてるよね多分。うん、見えてたよ。うん、だよね。うん、うん、
メッドベイの上の通路で高田さんの死体がありました。はい、うん、まあタスク終了でいいんじゃないですかね。まああと1あるんで、まあ、タスク終了でいいですかね。でも一人いるんですよ、ね。一人、多分もうその中でやるの不安だなって。あ、まあでもそいつも多分もういいかなって多分思ってると思うんだよ、ね。ああ、なるほど。多分、ね、諦めてるんじゃないかなと。と、もうそうそういいかなって早く終わりたいなって思ってる。気持ちも。的に怪しい人とかはいる。まあそうだね。うん。神宮寺さんかな。ああ。神宮寺さん怪しかったな。確かにな。やっぱ神宮寺さん怪しかったな。うん、まあ、あとなんかね微妙に見てたら距離を感じるんだよね。なんかソーシャルディスタンスがすごいんだよな。まあご時世だから、うん、これなんだろうね、うん、自分で入れたね。うん、厳しかったねかなりね。うん、無理やろこんな。そんなずっと見られたら無理や。無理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 最後無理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 茶屋さんの眉毛が面白かった。めちゃめちゃ面白かった。だって切るとこないんだもん。だって千早さんやったところで俺じゃん。でも見られてるでしょ。どっちの何も選択できない。選択のうちなかった。あの他支店のリスナーさんに向けて、まあえてお伝えしておくと、うん、はい、この今のターン最後のターンの天国ルームは、あのどこでもいいので死んでた人あの必見です。え、面白いです。橘さんのセクシーボイスが、うん、あ、なるほどね。3人向けたセクシーボイスが、ね、あ、なるほど。サービスだったね。あ、なるほど。めちゃくちゃセクシーな声でリッカさんに食べちゃえよって言って。聞こえねえんだよな。聞こえねえんだよ。食べられどうして食べてくれなかったんですか。いや、めちゃめちゃ距離保ったじゃん。ドア前とかで。ずっと遠いなーと思って。絶対怪しいなって思って。絶対もう疑いの。私に名前がと思って、うん。距離感がやばいんだよ。ちょうど切れないところぐらいにいる。あれ？みんなソーシャルディスタンス、うん。ディスタンスやめてよ。面白かった。面白かったですね。あれです、あのリカさん多分お部屋に入れてないと。あ、了解です。よ。いや、引いてるな今日かなり。引きますね。すごいな。そうですね。名前方よりあるかもしれないですね。引きたいな。引いてもらいたいですね。一生クルーがいい。騙したくない人。気取ってんね。いいこぶってるぞ。気取ってんね。人を騙したくない僕は。いいこぶってるぞ。絶対インポスターになるよ。騙す技術がない俺は。そんなわけないじゃないですか。行きましょうか。なるなんて。行きましょうか。はい、お願いします。いや。クルーがいいな。そろそろ厳しいね、かなり。せいせいせい、やめてくれ、もうナイス、あぶね。あー、右か。偏りがちだからね、このゲームね。コーダさんがいましたと。電気早っ、修理早っ。もうタスクの、はい、まあさすがにね。うわー、ナイスです。ナイスです。まあ最初10秒なんでキルクール押しておきます。はい、ザスクール、ありがとうございます。ありがとうございます。もう何もわかんないですね、現状。何もわかんないです。まあ、今ナイスって言わなかった人が入ってます、ね。なんでそこ殺意。わかりやすすぎるよ、さすがに。いっ、さて、すぐ閉めるね。右から行きたいんだ俺は。右からやらせてくれ。こんだけ人数いれば大丈夫だろ。ガッチャン
オッケー。ほい。誰だろうな。今日めちゃくちゃ引くな。暗い暗い暗い。暗い暗い。暗闇の。あ、おう。あら。え、二人？二人？え？え？おや？神宮寺さん右で見ました。え、僕、千早さん直前まで一緒にいましたよ。え、どこら辺で？直前どこ？ね、アッパーエンジンで一緒に閉じ込められて、うん、で、俺リアクター行って、うん、で、千早さん多分セキュリティ行ったのかな？セキュリティかロアエンジンかちょっと見えてないんですけど、こっち方面向かってって、僕、リアクターでタスク今やってました。なるほど。これ今チャンス左側の人が どれを発見したんですか。死体発見で神宮寺さんを発見しました。ナビゲーションで、一緒にタスクをやっていて、で、停電が起きて、で停電が終わって外に通路に出たら通路で、神宮寺さんが死んでたんですけど、もう一人誰かが、ね、アトミ見てた時結構右側にいたような気がした。ウェポンにね、とか O2 にとか、最初3,4人ぐらいいたんだよな、うん、ウェポンで俺がダウンロードやってる時に神宮さんとチャーさんとゲンさんかな、いたの合ってます。うん、私下に行ったんですけど、その後ね、あと2人ぐらいいませんでした。あ、僕いました。うん、土間さんもらえば。僕先にシールド行って、コミュニケーションのところで高田さんと会ってたんで、その後に多分だからシールドコミュニケーションのところでは僕先に多分神宮さんのより行ってるんで、そこじゃないんで行ってます。一番最初に出てったのは確認してます。でその時残ったのが、神宮寺さんと僕とあと誰かいたんですよね。でそのタイミングで停電来ちゃって、もうリッカさんいました、ゲンさんもいました。リッカさんが最後コミュニケーションにチラッと見えたのは、そうなんで俺はいたん、そういう意味ではいましたよ。来ましたよね、シールドとの前のあの通路のところで。僕そう、俺が指名したのは立花さんのみですね。あとコーダさんが私ダウンロードしてるの最後見えてます。あ、そうです、コミュニケーションのところで、コミュニケーションのダウンロードに、はい、結構いるんだな。まあ右はいっぱいいるかも。だい右めっちゃいた、アドミン情報だね、僕の目線だと、その神宮寺さんのやられた後の時間からかけてくると、立花さんはちょっと僕の中ではグレーかなって感じは今してます。結構キンキンってことやよね、これは。うん。神宮寺さんわかんないですけどね。停電時の俺、立花さん見たんで、どうなのかな。逆に立花さんが怪しいのかなと俺は思っちゃいますけど。はい。なすろうとしてんね、立花さんくせえな。でも立花さんと一緒にいるとより怪しくなるんで、でも俺のこと殺せないと思うんだよな、疑ってるから。ってことは一緒にいても大丈夫か。今回は俺じゃないのよ。これ原子？いや、やばいよね。今のとこにいるのも怪しいよ。あ、終わった。2人いんのか、チャーさんと下わかんない。怪しいと思うけどな。タスクやってるか見ようかな。俺の方来たら怪しい。来なかった。食われそう、ここ食われそう。え、これ食ってるでしょ絶対。4人いたよ。いや、もう見られてるでしょ今明らかに。死んだよ。
直前まで立花さん生きてました。私ストレージ右下のゴミ捨てタスクこれ俺殺さない方が良かったの給油ぐらいで止まってました、うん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 、そこで発見なのでむちゃくちゃ最近です、うんうんうん、はいはいはいすれ違いで殺した、はい、僕もだってストレージ通ってエレクトリカルのところ来たところには死んでなかったので、うん、俺殺しちゃったらマジで直近です。これはバレやすくなるよな、停電中に、うん、あれ誰だっけな今一緒に僕とエレクトリカルいたのが初めてじゃねえ俺僕もいました。チャさん一緒にいたんで現場にいましたね。そうです。コーダもいました。なんかそうですよね、いっぱいいましたね、はい、またいっぱいいる。直前だった場合エレクトリカルの4人はやれるのかな。やれないね。エレクトリカルで出て左行ったんですよ。で左行ったのがもう一人いたと思うんですけど僕かな。多分コードさんと成瀬さんは左に出てます。先に出てる人がいたんだよね。確かそうかなと思って。で僕はそのなる前直前に右にストレージの方に曲がった時にゲンさん、ちなみに私レポートをした瞬間の画面というか、うん、めちゃめちゃ皆さん肉に群がるみたいな感じで終わった。めちゃめちゃ痛いだ。誰でもできそうに見えてしまってます正直。降りてっていう時で、全員に近いんじゃないかな。三人ぐらいが寄ってってるふうに見えましたね。でその時にはもう肉では、今俺現場ほぼ見えてたと思ったんだけど、ないですね、はい、そのクルメに発見されそうで戻ってきてっていう感じかなって。直前ですれ違ったのがファテニーなんですよね。ストレージ側から、ストレージ側からエレクトリカル入ろうと思ったら、うん、いっぱい出てきたじゃないですか。その時ねなかったんですよ。ただフェイトさんと私一応クロスしてるんですね、エレクトリカルの前の通路で。ただその時はレポート光ってないので、まあ U ターンして殺した場合は別ですけど、はい。なるほどなるほど。まあ、さらさら。まあでも僕だったら相当勇気いりますけどね。まあ丸見えの状態だったらな。やったなって感じだね。いやー、なんだろうな。いや、釣りたいけど一人と誰か釣りたいけど。これやばいよ多分。やばいね。やばいなー。え、だって2人いるんだよね。ま、2人バリバリいるよね。ですよね。ああ怖い。いやー俺生かしといた方が良かったのに、疑われる対象として。どうなんですかね。ね、それごちゃごちゃやりたかったんじゃないですか。でも明らかにワンチャン見えるんじゃねえかなっていうぐらいの。え、そんなんですか。いや、かなり僕やられてる時もそうでしたからね。すごいごちゃキルやってんだ。ゴリッと言ってますよね。やられたわ。くそー。どれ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 。テンパ僕相方知らないんですよね。まだわかんないですね。さあどうなるんでしょう。ドゥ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 タスク。おおほう。殺意が高すぎる。どういうこと。テンポ早っ。リアクターにタケちゃんの下ありました。いやこれ負けるね。多分います。僕直前まで一緒にいたんですけど、その後その時に僕が入った瞬間にいたのが成瀬さん、ね。101つらないともう負ける。二択か。ヘイトさん怪しいな。ただもう一人誰がやってるんだ。チャーさんと立花さんって私目線結構大丈夫だと思ってるんですけど今回。そうですね、うん、僕はチャーさんは大丈夫だと思ってて、ケンさんずっと今、どこだ、アドミンにいましたもんね。はい、でコミサボ鳴ったんでアドミン見れないと思って、カフェテリア方面に戻ってメドベーのタスクやったぐらいです。なるほど。僕はそのままコミュニケーション降りて直してたら今鳴った、ブザーが鳴ったんで、うん、え、僕今セキュリティ入ったとき、ゲンさんどこにいたんですか。微妙。今左上でしょ、すみません記憶曖昧で。あ、ですね、左上から一緒に、はい、多分ヘイトさんとほぼ同じタイミングぐらいで降りてきててのを僕セキュリティから見えてて、なんかその端切れてて、でその近くで高田さんたけしさんやられてるからゲンさんとヘイトさん2人降りてはないですよ僕。降りてない。はい、いや死体
ってたの見た気がしますけど、ね、ロアからリアクター入って今連れてないのかなりやばい、ね、その時に成瀬さんちょっと見てタケちゃんの死体ありなんで、まあでもこれ多分釣らないとダメなんで、これはそうですね、ナルセさんぐらいしか思えない、うん、まあ、ローラーでもいいんですけ ど僕フェイトさんとゲンさんかなって。あ、僕もそっちで思って、ファテニーファテニーが釣りやすいので僕は釣ります。そうですね、僕もフェイトさん釣ります。釣りやすい、釣りやすいなって。そうですね、釣りやすいなで釣るいやどうなんだろう、あと一人これもうやらないといけない、まあ、これで間違ったらもうダメ、やらない間違ったら終わりです。終わり、間違ったら終わり。フェイトさんで釣れると思う。だと思いますけどね、うん、違うのかな。あ、でも。さあ。なんつ、釣りやすいから。一番やばいサイコパス釣りなんだよな、それが。どんなんよ、釣りやすいから。わかったー。論理なし。いやー。論理なし。助かったか。じゃあ焦って通報しちゃったよな。いやでもこれも多分ですよね、僕も全然進んでなくて、これ厳しいっすね。タスクは厳しいかな。だから2キルされるパターンだな。うーん、もう終わりそう今ツインタスク終わったっすね。早いナイス。ベザやベザ。オッケー。全然終わりそうにない俺。あと3個ぐらいある。カメラがゲンさん。寄せたなこっちに。うん。あと2個。あ、オッケー終わったタスク。助けなきゃみんなを。頑張ってくれ。おー。まだか。まだあるのか、あと1個か。お。直した。おお、ね、これで終わります。俺はガチっておられるぞ。ああ、さあどうなる。いや多分タスク余裕があるんで、うん、ニキルしに行きますね、間違いなく。なるほど、うん、おお固まれば固まるほどタスクは進まないので、うん、おだチャンスは絶対あるんで。おお、ああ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 あとんでもねえとこで切ったな。おおこれすごいな。ああ左行くんか。うめえうめえ。左をどうした。示したら新キルクル上がっちゃう。さあ、いやこれはもうやり方でしょ。あーあー、いけない。ドアうめえ、ドア閉めんのうめえ。カフェも閉めるぜ。これも一人一人で終わる。カフェ閉めるぜ。閉めるおじさんが。ああナイス、最高。うめえ。ありがとうございます。ドア閉めうめえ。え、もう会議を直前に殺されましたですよね。待ち伏せしてんなって思って1カ所しか行ったんですけど。いやー、きちー。いやー、なるほど。違う、フェイトさん切っちゃった。いやー、すいません、僕、通報おっしゃったんですよね、ナルスさん見られるかなと思って。あ、でも分かります。私もあそこにまさかフェイトさんが殺してるとも思ってなかったんで。いやお見事でしたね。いやもうあのネタになるから言わなかったんですけど、うん、あの明らかにドアの閉め方がゲンさんだなと思った。ネタすぎ。八メーターと思って。あ、でもあれですよ。途中から途中からフェイトさんに一部お任せしてましたよ。めたいな。うん。最初のドア閉め。誰のドア閉めでしたね。した。いや本当に。余裕なくなっちゃう、もうなっちゃう。いやいやお見事でした。すごいな。いやナルセ君もお見事でしたよ。いや悔しいな。惜しかったね。出てた、うん、色当ててました、ね、いや見事でしたね。もうなんかネジ伏せに行きましたもんね。力でやらない。いやめっちゃなんか会議のとこで殺して左のリアクター鳴らすのめちゃうまだった。いやうわーぞ、確かにうわーみたいな。あれはうまい。もう久々にあのゲンさんがかつてあのリアクターずーっと千本ノックしてる時を思い出しましたね。
右のタスクを絶対終わらせないっていうの、ね、なるほど、そういう意思があるんですね。ドア閉めみたいな、これのも発展系というか。めっちゃうまかった、強かったな。いやいやいや、強いわ。これがラストに多分なると思います。はい、了解です。はい、よろしくお願いします。それでは参りましょう。よろしくお願いします。お願いします。しゃあ行くぜ、俺のターン。クルードロー、正解。生き残りたい、議論がしたいんや。生き残りたい、タラタタレレレ、ダウンロードをするけど多分会議をされる気がしてる。押さなかったね。じゃあ俺が押すわ。さあ元気な声を上げなまえ皆さん。最後きっとやばいだろうと思ったよ。いや素敵、リカさん素敵。よかったよかった、無事で。よかった。チナ、チナ、チナ、電気、電気、電気誰なの？ちょっと嬉しいぞ、ちょっと嬉しいぞ。順番に回ってるんですか、これ。持ち回り。最高。まあ、今の幼い死んでるからな。おぉ！ドア閉めがうざい！これ、キルクールタイム上がるからね。嫌なんだよな。ダウンロードし、アップロードして、からのからの、そうなんです、ここ掃除するんです。この掃除結構怪しいからやだね。弁当入んじゃねえかみたいな、前なかったのに。ん、あ、ここもう終わり。そろそろどっかでお亡くなりになってると思うんですけど。なってるね。ん、あら、おや、おどこぞ。現行犯です。あーやっちゃったな。高田さんがストレージでやってました。誰ですか、誰が。高田さんがストレージでやっていた。はい、残念です。ミスクのタスクを終えてねー、お肉は倒れて高田さんが横にいました。あ、パッションいいですか、パッション。どうしたんですか高田さん。パッション、パッション、どうした、どうした、落ちて、どうした、どうした、どうした。いや、このオープニングのアマースこれで終わるんだなと思ってちょっと感じがする。いや、まだまだわかんない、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 弁明の時間がある。いや、あの、言っておきますけど、ゲンさんがやりました。はい、なるほど。うん、と言っておきます。でもなぜ寂しかったんですか。いやいや、だって見ちゃったんで、その犯行現場を。むしろ僕は。あ、なるほどね。はい、抜いちゃったんで、あ、もうこれは おしまいだなと。ほな、ほな、高田さんちゃうな。ほな、高田さんちゃうな。ほな、ちゃうな。ほな、ちゃうな。いただきます。ありがとうございます。高田さんじゃない。まだ続けさせてくださいよ。お願いしますよ。ほなちゃうな。違うな。違うな。逆にやりづらくなる。やばい、今入れようか迷ってる。ほなちゃうな。あれですね。ああ、でも俺が言うのもなんだけど、こうだ、お前下手くそな。違うんだよな、もうそうなる。いや、でも本当にあのゲンさん入れてくださいね、お願いします。なんで。わかりました、ちゃんとローラします。はい、次ゲンさん。ローラは大丈夫です。はい、さよなら。見られちゃったらね、もうすぐ閉める。ここ癖強い、このここ閉める人は。このタイム伸ばし、テンポが早えよ。行くか、これ行かないと死ぬからな、下手すると。スッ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 と。俺上行く。あ、いるわ。2,3,4,5,6,7,8,9,10。 セキュリティない。あ、また閉まってん、これ。
全締まりやん、これそろそろ試合あると思うけど、あ、今チェックします。あらあら、はやー、なんですか。あ、死にましたね。現行犯です。お、またえ、嘘でしょ。ゲンさんがリングさんの死体の横で突っ立ってました。ヘッドさんとコーダさんの色です。あーんーちょ、弁明お願いします。あれでもコーダさんの二郎なんで弁明する必要はありますかね。ゲンさんがコーダさん落としてるんですよ。いや、フェイトさんとコーダさんの二郎です。だからこれもあるよ。うん、もう日本刀出してる。大丈夫なんですけど、僕落として大丈夫なんですけど、これゲンさんを釣ってほしい。この次、この次、で俺がこれで落とした後に私でどうですか。俺終わらんかったら落としてほしい。終わったらいいんですけど、それで。うんうんうん。なるほど、なるほど。終わらんかったら私判断で。はい。ああ、なるほど。わあ、する。ほなフェイトさんちゃうよ。フェイトさん。終わったらゲンさん落としてください。お願いします。これは。ほなちゃう。ほなちゃうか。大丈夫ですよね、皆さんね。合うかな、これは。あら、終わらない。でもローラーで終わりってことか、これ。テンポいいな、今回。もう俺押せないからな。もうタスクいいんじゃねえかな。これね、はい、これでローラーすればいいってことですよね。そうですね。はい。え、どういうことですか、ゲンさん。ゲンさん。え、もう誰も信用できない今。うん、見たってあれ。え、じゃあなんで相方のコードさんを落としたんですか。怖すぎる、プンプンすぎる。え、なるほど。あ、自分を白隠するためにって。え、いや、もうとんでもないね。いや、まあ、怖いな。コーダが一番びっくりしてんだろう。間違いないな。そうですね。ありがとうございます。終わんないの？え？マジ意味わかんなくなってきた。え？みんな適当にやりすぎてない？弁明とかなんもないし。え？何これ？どうなっちゃってんのこれ。お、は、これむずいんだよね。目押し、よし、ナイス。ほ、リアクター。よ、これで死ぬからな。あれ、こうじゃない。あ、右？これやばくない？これ何？あー、びっくりした。はい、俺もうボタンないからな。はい、え、終わんないじゃないですか。イエーイ！は？まずいかなと思って押したんすけど。いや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 、よ、3ターン前ぐらいからずっとまずいよ、そしたら。え、なんすかこれ。え、ごめんなさい、僕目線で言うと、わかりません。え、なんで4位生きてんな、俺。え、あー、なんどう、これ S でわかんねえですね、今の、はいはい、あれを止めたというかは誰ですか。あ、ブーブーですか。ブーブーを、俺止めてないです。右上ちゃおちゃん、
いや違います、僕右下なんで、右下っていうか左下なんで。左下でタケちゃんと、すれ違ってて、うん、でその時にもう時すでに右に一人、待ってたんですね。あ、チャーちゃん直したんだと思って俺戻っちゃったんで、ナルセさんが、そこに待機してて、はいはい、俺は左下に行って、もう一個の方のやつを終わらせたんで、でタケちゃんとその間に、すれ違ってるんでタケちゃんにしか見えません、はい。おお、なるほどね。はい、俺タケさんとしかすれ違ってないですね。ちなみに俺治り次第もうボタンを押そう思ってて、で右側は誰も直してないっていうことがありえないんで、あ、右側は多分成瀬くんともう一方がいて、直してから下に成瀬くんと2人で下がっていくのは見えましたよ。それが下に、アドミンの方ね。うんうんうん、O2 はなんか俺後で言ったんですけどもう直ってたんで。え、じゃあもうそうなってくると立花さんに見えてきちゃう。え、いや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 、え、いやマジでわかんない、ちゃんと見てなかったな、普通に助けそう。どうなんだろう。おーし、これは、あー、こんな最後でいいのかな。何回かすれ違ってますよね。すれ違ってると思いますよ。チャーさんはすれ違ってはいないんですよね、俺は。うんぷてんぷ入れてください。どっちでも分かんない。あ、俺か。終わっちゃうなこれ。でもどっちにしろどっちにしろ。もうこれもうこれなんだこれ。ラッキーパンチ、ラッキーパンチ出ろ、ラッキーパンチ出ろ。出ない何やねんこれ。何これ、どうしてこうな、何これ、誰も、すいません源さん、誰も何も考えてないよ。これはね、多分視聴者さん向けに解説があった方がよくて、なるほど、客観的にね見てて、うん、まず源さんの現行犯ですっていう源さんがぶった切った後に、うん、高田さんに、うん、なする時のなすり方がうますぎてみんな高田さんだと思っちゃったっていうところが、そこからもう始まってるんですよね。だから高田さん釣ってるから、だから源さん隠しろ感がみんなの中にあった上にフェイトさんのレポートで僕の死体の上に源さん立ってるっていう状態でお土産されてて、で源さん白がフェイトさんからでいいんじゃねってところ、いいんじゃねって言ってましたね。そうなるよね。でもね、絶対、あ、言語はでも絶対クルーズはやってはいけないことを1個していて、はい、ボタン押してないんですよ。そうですね、うん、あ、次自分が捉える側だったら絶対ボタン押さなきゃいけないんですけど、殺すために私押してないので、うん、そこを多分違いなんじゃないかなって思います。なるほど、はい、多分その流れで源さんしろっていう感覚がみんなの中に残ったままフェイトさんが源さんに塗ったから、じゃあフェイトさんから落として終わんなかったらみたいな、コーダさん黒がかあの段階で確定してたから、そうなんすよね。そうそうそう、だから逆にも2人乗らせれば終わるよねっていうところからの、うん、あれからの武さんの握りがすごかったですね。素晴らしかったです。もうずっとグズグズした、あ、源さん早いな、切る早いなってカフェテリアでがっつりやられましたよ、タケさんに。これ多分気づかないんかって思う。あれすごいなと。だからなんか天国ルームではなすられ方の勉強を見出してました。確かにナチュラルだったな。うん、分かんなかったっすね。面白かったな。いや、タケさんのあの握りが強かったっすよ。よかった。ほぼほぼみんなで投票で殺してますからね。珍しい。いや、面白かった。ということで、ね、あとね、5分ちょっとぐらいあるんで、鬼ごっこ行きましょう。あ、やりましょう。出た。鬼ごっこ。はい。これが一番面白いまである。気楽でいいっすよね、確かに。きたー、何これ、何これ、加速早い早い、これさ、これ足早い、
鬼ごっこって何するんですか？ですね、ただ殺すんです。から説明しますんでね。お願いします。ね、これでいいかな。はい、ですね、アモングアス鬼ごっこ、クルーメイトは、タスクのみを行ってください。緊急ボタン、そしてレポートは一切なしです。で、インポスターはキルのみでございます。サポタージュとか、まあ、妨害とか飛び出し目とかも一切なしです。弁当もまあ基本は使わない、使ってる多分暇ないと思います。走り回ることなので。そして、インポスターの視界がめちゃくちゃ狭くなっています。かくれんぼとも言えます。 0.25 まで落ちてるので、同じ部屋に入っていても下手すると見えません。クルーの視界は2倍になっているので、もうインポスター以上に見えている状態です、まあ、ほぼ見えていると思ってください。で、タスクは、通常0、ロング0、ショート5のみです。なので、まあ、短いタスクと、ダウンロードアップロードがあるぐらいです。でタスクバーは常に見えていますので、とにかく死んでも、タスクを終わらせてください。はい、はいはい。で、あとは、ネタバレだけないように、どこにインポスターいるとか、どこに誰がいるとかっていうネタバレだけないようにしていただいて、VC はつなぎっぱなしで大丈夫です。始まりましたら最初に、インポスター誰とお聞きしますので、インポスターの方はお名前と色を宣言して、その場で10秒数えていただいてから、キルムーブスタートです。キルクールダウンは10秒ですので、もうぶった切ってください。どんどんやってもらって構いません。で、注意事項としては、クリックを、肉片を触ってしまうと、クリックしてしまうと、それでレポート出ちゃうので、ああ、そうだ。よくあるのは、あるポジションに死体が転がりまくることがあるので、一箇所だけ非常に死体がいっぱいある場所があるので、ほう、そこだけ気をつけていただいて、ボタン押さないようにね。そこだけ気をつけてください。もう一度言います、はい、クルーは、タスクのみです。レポートとか緊急ボタンなし。インポスターは、サポート妨害行為関係一切なし。もうキルのみです。クルーメイトはタスクを完全に終わらせて勝つか、インポスターは、自分ともう一人以外同数になるまで全員キルするかのどちらかしかございません。はい、参りましょう。了解です。はい、じゃあもうこのまま行っちゃいます。お願いします。殺せインポスター来てくれ。これのインポスター最高だよ。インポスター来てくれ。来てー、来ない。インポスターです。タケです。うわー、逃げろー、早い、逃げろー、早い、逃げろー、逃げろー、いますよ。10数えてくださいよ。10数えてよ。10、3、4、5、6。これ助けない方がいいですよね、この間。まだ、まだ、いっそいっそやってもらっていいですか。やってもらっていいですか。10いっちゃってよ。ゴー。あー、生きる。怖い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 。動いてんだよ。5、4、3、2、1。いるなぁ。やばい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 。結構死んでるな。パスイパスイパス。ついていく。ああもうわかんない。どこだ。ああ。出会っちゃった。出会ってしまった。くそー。やべえ、地獄が残ってるわ。おお、びっくりした。急げ。ああ今の死ぬんかよ。まあ死んでる。やべえ、危ねえ。タケさん見えてないからほとんど。タケさんほとんど見えてないんですよね。0.25 めちゃくちゃ狭いんで。同じ部屋の中でもほぼ見えてない状態なんで。だからもう連打です。そう、連打怖すぎる。これタスク誰だ、タスク誰だ、タスク誰だ、やってください、やってください。終わります。これでみんなのみんなのタスク終わらせ。あー危ねえ危ねえ危ねえ
ナイスナイス。食べきれんかった。ギリギリ。はいはい、ゴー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 、いきますよ。ラストです。鬼やりてー、鬼やりてー。結構もう早くインパスは誰だって言ったらすぐ10秒数えてもらっていいんで。はーい。はい。はい。あって言った人がいるな、あって。誰だ？インパスは誰ですか？はい、オレンジ千早です。うわー。三、四、五、七、八、九、スタート。いやいや。うわー、それは。最後ここ来る。もういた、もういた。ここ来たかー。あ、まずいな。綺麗に当たってしまった。モサだからな、ちはやさん。ちょ。すごい。怖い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 。危ねえ、びっくりした。開幕で壊れた。怖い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 。今日俺最後まで生き残ってねえんだよ。危ない危ない。怖すぎる。もう死んでる範囲だけで相当下を見ている。まずいこのペース。早い早い、足が早い。あ、めっちゃ死んどる。まずい。いや、これ怖いな。いやいや。早すぎでしょ。いや、これやばいかもな。やばいやばいやばい。アビ教官。やばい。やばい、このうちやばい。まずいこと通っちゃったな。やべえ。フォーダスの素晴らしい。やばい。これはいやー、見張られてるな。あー、終わる終わる終わる。危ない。助け助け。あと誰、あと誰。あー、うい、寄り添われた。早く終わらせて。やばい、早く早く。来てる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 、いっぱい来てる。誰誰。あー、メッセージ。あぶねー、あぶねー。もうだってアドミンの前待ち伏せしてるんですよ。ガン待ちしてた。やめられたと思って。やった、通り過ぎたと思ったら結構な距離から食われるっていう。そうなんだよな。いや、マジ、すれ違ったとき生きた心地が。通り魔、通り魔。はい、ということで、24時間アマース部の1枠目はここで。終了となります。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。皆さんありがとうございました。引き続きね、皆さんそれぞれ枠、参加される方はその枠に移動していただいて、この後また別のところある方は皆さんありがとうございましたということで、皆さんありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様です。お疲れ様です。皆さんに移動しましょう。はい、はい、さあ移動すればいいのかな。あお疲れ様です。お疲れ様です。あ、こっち次のやつじゃないってことですか。あれ、多分リカさんは2枠目の。あ、そっか、ここじゃないのか。どっちか。お疲れ様です。間違いで入ってしまった。お願いします。こっちいいんですよね。こっちっす、こっちっす。あ、これは枠つなぎっぱなしでよかったっすか。いいっすよ、全然。あー、俺もう一個作っちゃった。じゃあもう一個閉じてこよう。いいっす、それでもいいっす。どっちでもいいっす。立て直しがあれなんで。ええ、このままでも全然大丈夫です。これを消して。はい。メンバー表ってとこにあるんですか？あ、そっか。あれだ。あ、メンバー表っすか？この枠の。はい。はい、少々お待ちください。はい。2枠、まあいっか。すげえ長くなるけど。運営しての参加者状況のところに貼ってあるので、ちょっと待ちくださいね。すぐこっちに貼っちゃいます。これ配信乗っちゃうからな。ちょっと一旦ちょっと申し訳ないんで、一旦工事しますねこれかレプチンさんから貼ればいいな。となるかはいらないか。
いやー鬼ごっこが一番楽しいんだよな。なるくんが消して、ん違うな、これバグってると、こうか、こう、こういいかな、はい、でこれは大丈夫、ほいでこっちか、これどうしたらいいんだ、ここで、あ、こうか、ちょっと待ってな、じゃあ行きます、私なんでよろしくお願いします、はい、あ、じゃあ今、はい、すいません、かしこまりました、よろしくお願いします、お願いします、よいしょ、おい、あ、ちょっと1枠目だけちょっとだけ顔出していきます、はい、はい、いらっしゃい、よ、色合わせだけしたいんですけど、うん、部屋使ってください、あ、ごめんなさい、めっちゃ裏側が見える配信になっちゃってますけど大丈夫です。バリバリに聞こえてるっていう。一応画面閉じてる。あ、画面か。画面。そう。一応 OBS で閉じてて乗らないようにしてる。俺となるくんしかいない。全部流れてんの？ここ。全流れだから。あ、てか俺 OBS あれしてないか。あれこれ変わってるのかな。ん？あ、変わってねえわ。2になったのでストリーム切った。そうですよね。全然誰も上げる。違う人のやつになってる俺。上げるよ。PT2 あ、ん？ここ入って、この枠はマップどこでしたっけ？ケルドです。ケルドです。ケルド。はい。おお、久々。お疲れ様です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。小林さんお部屋ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます、さっきも北米だったんで北米で建てました、はい、あ、旅行ですよね、北米じゃないとね結構落ちるんすよね、あれ北米、あ、こっちか、北米、はい、北米さん、北米さんです、はい、はい、神宮さんの祖父の、あ、小文字、メルちゃんどうぞ、ピクセルやば、ありがとうございます、あげる、ありがとう、え、神宮寺さんって混ざってるんですか、ハーフですね、どうやったら混ざるんですか、祖父だとハーフじゃないんだよ、どうやったら混ざるんですか、これを抜けて混ざってるんですか、でもだから広げないで、いや、なんか仲間ができた嬉しいと思ったら混ざってなかったんあの純粋なあの日本人です、なるほどです。どんな会話ですかこれ。これ神宮さん、これ人の名前。そうです。僕父がアメリカ人で。うわ、いいな。わあ。うん、どれだ。あれがない。いけそうですか。配信部屋のあれってどこにあります。ストリームキットこの1個上ですね。二用ストリームキットがあります。あ、これか。の上の方にできました。で、みんなのなんていうんですかね。部屋ってどこから入れば。パーティー2チャットのところ、この1個上のところ、ね。3つだった、俺3個目に入ろうとしてた、やべえ。いや。もうわけわかんない。これはじゃあこれで大丈夫。で、あと、みんなの名前のピクセルがめっちゃちっちゃいんですけど、これどうやって直したいですか？これは多分、いくつがいいですか、ピクセル。今、350になってるんですけど。350？ あ、自分で変えました。さっき文字数があれだったんで。ヘイトとかワイドとかが変えればいいのかな。あ、でもこれアバターの大きさだ。これそうそう、名前だけ大きくしたいんですよ。ストリームキットの方で変えればいいので、
俺これいくつにしてたかな、これ初期の14のやつかな、これからちょっと待ってください、初期の14だと思います。そうだよね多分ね、はい、あこれそんなことねえの、私いつも20にしてます。俺36にします。みんな違うね。俺30なんですよね。いやこれ多分30でいいと思うんだけど、違ったのかな。俺んとこ別にちっちゃくないんだよな。なんかたまにバグりますよね。うん、ここで設定し直した方がいいのかな。そうですね、オーバーレイ持ってきた方が早いかもしれないですね、うーんサイトから。いくつがいいですか。今がいくつか分かんないんですよね、これ350って打ってあるはずなんですけど、多分作り直せば、大きさ変えられると思います、うん、サイトで作り直しちゃった方が早いかもしれないですね、はい、なるほど。さっきいくつにしてたんでしたっけ。さっきと一緒ですよ俺だから。いや、あのサイズのあれじゃなくて、多分縦横の話じゃないですね、うん、ピクセルのサイズなんで。あ、そうです、そうです。ストリームキットのサイトからテキストサイズって変えなきゃいけないと思うんですよ。うん、あでもこれ名前がちっちゃいってことですよね。はい、あでも今名前でっかくできそうなんですけど、今度そしたらカスタム CSS のあれってどっかにあったりします。カスタム CSS は、うん、アモングアースのところの、一番下ですね、うん、カテゴリーアモンガスの下から2番目か、カスタム CSS を決まったのがあるんで、カテゴリーアモンガスのカスタム、あこれだの。サイトは貼らなくて大丈夫ですか。あ大丈夫です、すいません、ありがとうございます。で、あこの神宮寺さんの文字のやつをダウンロードして、そうそうそう、メモ帳でダウンロードして、それそのまま、はい、で貼ると。あーで横幅を変えればぶっ飛ばせば、はい、多分いけると思います。あできたかも。あできた、多分ちょうど良くなると思います。ほう、もう一回かな。よし、すいません、お手数おかけしました。はい、はじめちゃん元気。うんうんうん、なんか食ってんの。いや、あの人見知りがここで出た人、はい、僕もほとんど初めての方なのでめちゃくちゃ人見知りしてます。なるせくんよろしくお願いします。よろしくお願いします。なるせなるです。お願いします。お願いします。お願いします。多分めちゃくちゃみんな人見知りしてる。まるちゃんそれ白白にしました。はい、OKOK、今日は、はい、いや、あのグレーに見えたんですよね。僕もさっきグレーに見えたっす。マッシュマロ。マッシュマロです。マッシュマロじゃない。覚えてくれ。マッシュマロです。この PT チャットの手書きの地図は何なんですかこれ。PT チャット PT3 パーティー3の方ですね。あ、これ3か。それは多分その中にいるとある人物がなんかあるマップのために書いたんだと思います、はいはい。めっちゃ手書きなんだよな。これ使って配信するのかなと思って。多分手元メモなんじゃないですか多分。なるほど。あれ、このここスケールドだよね。スケールドだったらさっきとマップ一緒ってことでいいですよね。そうですね、そうですね、そうそう、よかったよかった。そう、成瀬くんが絶対スケールドじゃないと。すいません、スケールド全然変えても大丈夫ですよ。やったことないわけではないので。大丈夫です、大丈夫です。大丈夫ですか。大丈夫です。そのうち鍛えるんで大丈夫です。うん。いや。そのうち鍛えるんで。これから数をこなすってことですね。うん、ああ、なるほど。よろしくお願いします。よろしくお願いします。リッカさん。ちょっと色合わせだけもう。あ、色大丈夫ですか。俺勝手にそのままなっちゃってましたけど。大丈夫です。なんかみんなおのおのなんとなくでこう。ベールは黄色。お願いします。あ、みんなありがとうございます。黄色、フーが紫。はい。はい。で、一個。はい。これで。ローズ。ふう。え、今フーちゃんを呼んだすか今。え、女神ですか。ですか。ふー。ふう。あーしゃー。投げだ今
もう疲れてるんですか？いやまだまだですよ。全然序盤じゃないですか。2枠目ですからね。そう、2枠目。次からちょっとのんびり雑談するんで。今回あれなんですね。合間の枠がないんで僕。次いないんですか、神宮寺さんが。いないんすよ。ローソンじゃないんすか。今一緒にいるじゃないですか。いやー。次の枠。終わったら、運営線帰ってきてください。レプチンさん、お待ちしてます。解説はもう、はじめちゃんも運営支店来てくっていいからね。ん？やべ、聞いてない。運営支店ってあって、うん、僕が出てる時は僕の支店だけなんですけど、僕が出ない時って24時間垂れ流しで運営支店やってるのね。で出ない時なんてあるんですか？あるてかほとんど出ない、僕は。え、そうなの？そう番組表貼ってあるんですけど、うん、僕ほとんど出ないですよ。みんながやるために作ってるようなもんで。え、なんか神宮寺さんの24時間耐久企画だと思ってた。死んじゃう。アモンガス24時間は死んじゃう。気が狂いそう。雑談してるんですよ、結構。なのでそれで普段喋れない人と結構喋ってることが多いですね。うん、なるほどね。で、ミラーでみんなの配信見ながらみたいな。普段やるので。では、お時間来ましたんで、はい、まあ、配信皆さんされてますか？大丈夫ですか？してます。まだです。もうしちゃってください。はい、乗せます。じゃあ枠開けます。開けちゃってください。乗せました。開いてます。乗せました。開けてる方は開けてて大丈夫です。よいしょ。僕来ると基本的に僕の枠垂れ流しなんで怖いですね。じゃあめちゃくちゃなんかね、どうもーとか言ってる人、あ、疲れたとか言ったらもう終わりじゃないですか。それもまた良きですよ。良きなんですか？わかんないですけど。え、配信空いてるんですか？え、ってなるじゃないですか、みんな。だから僕最初に聞くじゃないですか。空いてますよって。空いてますよ。あ、なるほどね。大丈夫です、そこは。恐怖すぎる。配信が始められない。あれ、リセットしたら？YouTube の枠。あ、はいはい、ストリームキー多分リセットすればいいと思う、うん、多分だいぶ前に作ってるとキー変えないとダメな時ある。あ、そういうことがあるんですね、うん、配信始まってたら皆さん画面下に来てください。おーい、はい、これ早くしないと落ちちゃうやつですよね、多分ね。そうです。一回サクッと自己紹介してもらってサクッとやるんで大丈夫です。ご安心ください。はい、スタッフでは大丈夫。あれ、マップ書いてた。あっ、ストーリーはちょうどいいんで。デサーネってやつ。そう、ちょうどいいです。あ、僕部屋建てるんで。はい、はーい、はい、はい、お願いします。いや、マジで他のボイスサーバー入りそうで怖いな。気をつけてください。俺さっき入りましたからね、一回。あ、そう、入ってましたね。はい、奥米です。早足これ参加って入るだけでも入れるんですか？鬼ごっこのスピードになってる。え、鬼ごっこからやるんすか？あ、ごめんなさい、鬼ごっこ後だったんですいません、ちょっと。こんなレプチンさん最強じゃないですか？何ですか？デトバでやり慣れてるじゃないですか？任せください。すごい遅く感じる。サクサクで。うわ、なんかスローかかった。めっちゃ遅い。今あー、ね、重い重い重いわ。重いさ、世界が重い、ね、よし、オッケー、オッケーだな。よしで、皆さん準備よろしいですか？おっそ、準備よろしいですか？はいはい、あー、丸さん配信できた？大丈夫？大丈夫です。始まらないですね。ええ始まらないですね。全然違う人。リセットしてるけど始まらないですね。YouTube の方？はい。目玉始まってるの？いや、どっちもですね、多分。それは、なんで？なんかおかしなことになってますね、多分。おかしなことになってるね。枠立て直したら？その方が良さそうですね、これ。ストリームキーが OBS と合ってないとか。IP アドレスが違うって言われるんですよね。 IP アドレス？なんで IP アドレス？何でってなってるんですよね。
IP アドレスは変わらない。え、国外からやられてますか？え、そうなの？いや、そんな、なんで？VPN とかだったらありえるけど。VPN 使ってるとあれだけど。うん。こっちないです。なんもないでしょ。なんもないです。アドレスを利用できません。挨拶先行っててもらえませんか？え、枠立てれないってこと？普通に。本当枠は立ってます。枠は立っていて、IP アドレスが向こうって出るのみですね。変なことが起こっています。OBS 再起動したら？してます。何回もしててダメです。なんだろう。わからない。何が起きたの？ PC 再起動？かないですかね。ちょっと行ってきた方がいいかな。なぜ？なぜ？もう反応しちゃった。懐かしい。同世代の。秒で反応しちゃったわ。3人ぐらいしかきっとわからない。世代がおじさんズです。普通にわからなかった。安全地帯です。安全地帯ってわかりしてます？しかも安全地帯もかなり古い。今以上これ以上しか知らないです俺。その辺じゃその辺ですけどね。あ、マロさんなんか今チャットに貼ったやつ1個試してみるといいかもしれないです。はい、再設定のネットワークのところを。設定にし。はい、ありがとうございます。そうなった。いや、うちの娘はできる子だ。これぐらいしか喋れることなかった今。どんなんよ。人見知りもすごい。あたすごい人見知りやね。友達おらんから。あ、できました。できました。おお、素晴らしい。ありがとうございます。もう今日もうはじめさん釣らない。大丈夫。白いな。今のは白です。もうはじめさん一歩下がったら俺もうそばにいるわし、やっていいよ。やっていいよって。やられる気しかない。殺しのライセンス。そう。任せな。もう隠しろ、隠しろです。はじめさん隠しろ。隠しろで、今日は一日よろしくお願いします。はい、はい、ということで皆さん、あと発信始めれた？まるちゃん。はい、始めれました。ありがとうございます。はい、ということで皆さん、2枠目、こんばんは。こんばんは。ちょっと押しましたんで自己紹介すぐ行きます。ディスコードソフト上から順にこのあたりで自己紹介をお願いします。普段の活動内容とか若干紹介してください。お願いします。はい、マッシュマロです。マシュマロではなくマシュマロなのでマロとお呼びください。普段はミルダムの方で公認配信者、 YouTube の方で動画投稿しております。よろしくおりま、お、よろしくお願いします。お願いします。切りません。はい、やったぜ。お願いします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 。はい、初音です。普段はエペックスばかりやってますが、神宮寺さんにアマグアスに引き込まれました。イエーイ。普段の配信はミルダムでやってます。今日は隠し色なのでよろしくお願いします。隠し色です。隠し色です。お願いします。東さん、お願いします。はい、麻雀プロやっております、東山翔輝と申します。名前長いので東でお願いいたします。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。ヒルケさん、お願いします。はい、よろしくお願いします。ヒルキケンジと申します。プレー中はヒルケンでお願いします。普段は、バスケットボールのプロリーグの B リーグというところに所属しております。楽しんでやっていきましょう。お願いします。お願いします。レプチンさん、お願いします。はい、普段は YouTube でデッドバイデイライトというゲームをメインで実況しております。今日はオープンレックでやってます。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。ふーちゃん、お願いします。はい、プンスカ魔法学園高等部クリエイト学科1年生の16歳だったかもしれない南海の海と書いて南風と申します。よろしく、男か女かわからないけどよろしくお願いします。どんなん、お願いします。どんなんだ。リカさん、お願いします。はい、ホロスターズ所属のリッカです。基本歌ってます。よろしくお願いします。お願いします。成瀬さん、お願いします。
はい、二次三次所属の成瀬なるです。普段マリカとかエイペックスとか演技とかやってます。めちゃめちゃ上の方行ってお願いします。ベルちゃんお願いします。はい、今夜も魂いただきます。プリスカ魔法学園初等部2年8歳のしずきレールです。普段は YouTube とかミリダムで配信してます。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。神宮寺です。娘が今日2人います。初めちゃんとベールちゃんが娘です。でもレプチンさんが好きです。よろしくお願いします。どこで妹兄弟作ってきたの知らなかったんだけど、マックスっていう人とレプチンさんっていう人と、なんか他にもいろいろいて、ちょっとなんかあの候補がいっぱいで分かりません。よろしくお願いします。ハーツ街の兄弟がいる。今日いっぱい、お姉ちゃんいっぱいいるの、いっぱいいるの、ごめんね。じゃあ、早速行きたいと思います。スピーカービット天国代わりでよろしくお願いします。お願いします。お願いします。インポスターはやだ。引こう。最後。名前的にまた引けちゃいそうなんだよな。ああ、よかった。さあ始めよう。狂乱の宴。このメンバーがどんな感じだかわかんないからな。まあでも基本的にみんなうまいからね。これ一番時間かかるから途中でやめさせないでほしい。でも絶対誰かボタン押すでしょ、声聞きたかったとか言って。あと一個、危ない、危ねえ。これも時間かかるからやめてほしい。邪魔しないでほしい。本当に本当に本当にやめて。よっしゃ、誰もおらん。酸素やばい。はいはいはい、おえナイス。ありがとうございます。クリエシルケンさん白いな。白いな。シロケンだこれは。シロケンさん、シロケン、シロケン。いやもうほんと今タスクやっててチュンチュンってたから、絶対に声聞きたいって誰かボタン押すだろうって思ってヒヤヒヤしてました。誰だろうな声聞きたい。大丈夫した。いや僕でも僕も向かってましたけどね、やっぱり。入っとる、入ってる、白いのに入ってる、白いはずのヒルケンさんが。シロケンだぞ、インドさんじゃない、シロケンだぞ、シロケン。あーこれ怪しいな。怖いな。怪しいですね。よし、いや今回タスクが順調に、出たこの開幕カフェテリア締めはあれなんだね、王道の妨害なんだな。シュッシュッ、途中からだねこれね。すげえ酸素枯渇させるじゃん。これ誰かやるだろっていうね。早くね、思いやりがね、思いやりじゃない、譲り合いがね、影響して死ぬ場合がね浜にあるわけですよ。いや立ち上がりゆっくりだねこれね。今入った人いたよ今。はい、およよよよよ、なるほど。ですね、どうしようかな。最終位置を教えてもらっていいですか、先に。神宮寺は、ナビゲーションのこの字の手前のなんかカメラの下ぐらいのところで、初音さんがナビゲーションにいて、ヒルケンさんが下の方に下っていくのを見ています。はい、一緒です。白のマロシールドです。はい、マロさんと僕一緒に下りましたっけ、誰かと一緒に下った気がしたんですけど、ヒルケンさん一旦、ヒルケンさん一緒に下って、うん、でも一旦ナビゲーション戻ったように見えてます。ああそうか、はい、ごめんなさい、続けましょう。今一人です。はい、はい、黄色ベールは、十字路にいます。セキュリティの隣のところです。はい、ナルセさんはいました、はい、見ました、一緒でした。はい、あ緑の東、メッドベイとアッパーエンジンの間ぐらいにいます。はい、はいはい、あと終わりですね。僕は、リッカさんの後ろにいました。マジですか、
だから僕リカさんがどこで見つけたか言えます。ああ、じゃあちなみに言うと、まあ、さらに情報なんですけど、はい、まあアドミンで見つけて、うん、で、はい、そのアドミンで見つける前に暗いけど弁当がバーンって閉まると見えてるんで。あ、なるほど。だからもう直近っていうかもう数秒前の犯行なんで、右側にいる人以外はありえないか。で多分その辺に右側いっぱいいましたけど、うん、いっぱいいましたね。弁当内にいるんじゃないか。今弁当です。今の弁当に多分弁当滞在してる3秒ぐらいか、うん、から見つけた。じゃあレプチンさん否定できます。あ、でも見えてないのか。リッカさんからは、リッカさんはアドミン入ってダウンロードの下で死体を見つけてるの見ました。僕その後ろにいました。完全一致です。 上からですか、レプチンさん。上から行きました。僕、ベールさんとメッドベイで、うん、タスクやってて、ベールさんが終わるの待ってから僕がやって、で、そのままカフェテリア、アドミンって言ったらちょうど見つけた感じですね。僕、東さんとはすれ違ってないんで、本当に。東さんはね、ウェポンから行ってますね。そうですね。違うなのかな。うん、書店右側にいるんですよ。O2 になった時に右側で多分結構な人数見られてます。うん、いました。 O2 組にいましたね。ナルセさんとベルさん向いたと思います。期待に行ったの僕見てたんで。うん、無理です。そこはできないと思います。リッカさん目線、レプチンさんが見えてないってことですか。見えてはいないですね。うーん、まあ、ただ弁当で証言してる可能性もありますね。うん、ゼロではない。なる、はい。さあ、わかんないな。いや、レプチンさん見えてないよ、俺マジで。俺の目が節穴だった。南風さんどっかで見たけどな、右の方で。 まだ分かんないね。たださっさとタスク終わらしちゃってからでもいいぐらい結構進んでるからあんま妨害してこないからいいね。はい、ここで一旦見ようかな。原子炉、カーフ、うん、酸素、うん、はい。ナイス、はい、ありがとうございます。ナイス、いいボタン。一応、さっき僕多分、一応容疑者に入ると思ってるので、うん、右側の人のその視認情報っていうか整理したくて押しました。はい。そうですね、話整理した方がいいですね。はい、ベールさんとナルセさんが無理なのは、僕開幕左行った時にベールさんと一緒にメッドベイで、うん、ナルセさんは左に抜けてきませんでした。左抜けていきました。あ、ですよね多分。あれ違う、ちょっと待って。あ、違う、リッカさんかな。いや俺左行ってないですよ。 あ違う、抜けてったか。あれ、やばい、1個前忘れてきちゃった。でもエレクトリカル直した記憶、あれもうなんか分かんなくなってきた。まあ右洗ってますか左でした、とりあえず左でした青のヒルケン目線は、マロさん、白のマロさんを難しいと思います。はい、マロ視点でもヒルケンさん無理と思うのと、神宮寺さんも私視点では無理かなと思います。結構信じておりました。神宮寺視点、はずめさんは無理です。うん、そうですね、うんうん、私もマロさん、東さん、神宮寺さんあたりは常に右側で視認してたので、うんうん、私目線は、まあ、神宮寺さんは確定ですね。ちょっとヒルケンさんだけ、うん、まあいたりいなかったりした時間があったので、そうそう、ヒルケンさんが、まあ、そのマロさんとヒルケンさんが二郎じゃない限りは、僕はヒルケンさんが、うん、その要はナビゲーションコンシェルジュの弁当近くまで行ったところしか見えてないんですよ。それ以降見えてないので、うん、多分それ初音さんも同じだと思って。そうです、一瞬下行って戻った動きはしたんですよ。神宮寺さんが初音さん殺してたら発見できるなと思ったの動きです。あ、はい、まあでもそれは証明できないんで違う話します。ピッカさんが死体を発見する数秒前に弁当開いたってことは、そこ入って逃げたわけじゃないですか。逃げてもいないと思いますよ。多分入ってるんじゃないかなと思います。あ、本当に秒数的に、まあ、そういうことです、そういうことです。入ってる、うん、潜伏してるってことですよね。入ったばっかってことですよね。そうじゃあその証言、そっか、その神宮さんとか厚目さんとかの目を盗んで誰かが、そっち側の右側の誰かが入るのは不可能ってことですか。うん、いや全然できると思いますよ。右側はそれはできるんですけど、うん、そのマロさんとヒルケンさんが証言取り合ってるので、そうですね、マロ視点だとヒルケンさんは弁当から出てきたようには見えていないとしか言えなくって、この字で入るのはちょっときついんじゃないかなっていう印象はありますね、うん、カフェならありえるかなと、うんうんうん、東さん、レプチンさんですか。レプチンさん目線、ナルセさんとベールさんは無理ってことでいいですよね。
いや、無理だと思うんですけど、その後どこ行ったかわかんないんですよ、はい、もしベルさんが十字路って言ったけど、十字路じゃなくてそのままアドミンって殺して弁当入ってたらわかんない。あ、レフシンさんプロいからそういうなんか弁当で行ってきたんじゃねえかなって。あ、ラグいね確かに。今なるくん行けてなかったけど行けてるもんな。どうだろうね。東さんも怪しいかなって気はしてますね。その2人かな。あ、電気消えた。さあセキュリティ見るか。絶対神宮寺さんいそう。あ、いね。一応ね。ああ、わかんないな。はい。マロさん。あれ、めちゃめちゃ目の前じゃないですか、これ。うん、寸前だと、寸前というか、割と何秒以内かのキルだと思います。そうですよね。リアクターの、リアクターの、数字、数え、はい、数えるやつ、1から10まで数えるやつのところで、白、マロさんの死体がありました。で、動きだけ言うと、僕、初手、アッパーエンジンからセキュリティ行って、カメラ一番最初につけたの僕です。で、そしたら、マロさんが入ってくるのが見えたんで、殺されたら嫌だなと思って、僕、ロワーに行きました。そこからはマロさんは見てないですが、初音さんが上から降りてきて、ロワーで一緒にはなりました。はい。エレクトリカルからですね、私、ロワー入ったのは。なるほど。で発明なんですが、エレクトリカル最初いてロワーでヒルケンさんと合流して、うん、はい、セキュリティに入ったらリッカさんがカメラを見られたのでセキュリティ前のタスクをやってたところでちょうどなりました、うん、そうですね。うん、誰か他にもいた気がするんだけどな。あ、東いました。東さんか。はい、僕給油をして、アッパーエンジンの給油をしに行くときに多分10時ぐらいでヒルケンさんとすれ違った気がします。うんうんうん、で、ヒーローペールもいました。あ、はい、あ、ペールさんもいたかな。はい、で、東支店、その給油終わった後僕カフェの方に歩いてって、そこで神宮寺さんとレプチンさんとすれ違ったので、その2人は無理だと思います。お、うんうんうん、神宮寺はもうアドミンで、レプチンさんとすれ違って、メトベイ前ぐらいかカフェの入り口かその辺ぐらいで東さんとすれ違って、うん、で最後十字路の上のところに僕いるんですよ、うんっていう状態でした、うん、結構左今人多いですよね、うん、おー、そうだな。東さん最終どこですか。最初カフェぐらいでレプチンさんとすれ違ってますね。はい、そうですね。なんで東さん目線神宮さんと僕無理だと思いますけど。あ、そうです。ただ僕は弁当とか使えばいける位置なの で、 そうです、ね、使える位置ですよね。僕は容疑者でいいです。ただ神宮寺さんとレプチンさんは自分してないので。マロさんが死んだからヒルケンさんとマロさんの二郎説はなくなったから。なくなってる。ヒルケンさんのセルフはない。うん、初音さん目線どうですか。まあ、僕のセルフ、初音さん目線はね、正直言ってヒルケンさんはまあないと思います。他の方は正直全く分かんないです。東さん弁当カノイチじゃないかな。あ、僕カノイチですよ。全然カノイチです。あ、東さん入れたの僕です。うんうんうん、怪しい怪しい怪しい。わからんの。でもタスクがもう終わるから、うん、怖いな。レップさん以外さん怖いんだよな。絶対初手カフェ閉めるね。いやー、鳴らして俺殺されるのでは。予感がする。早く上、誰か上。ナイス。いや、怖い。これやばいんだよな。これマジ殺される。てててとてたばとてたと危ね。
これワンチャンタスクガチャあるな。全然いけそう。はい。はい。あら。やばそう。乗るかな。白そうな人が死んでいく。容疑者が。ナルセ君が見つけた。はい、僕、ウェポンで見つけて。はい。で、今僕が手前で見たのは東さんと神宮寺さんっすね。でもあの全然関係ない位置にいたから、どっちだっけ、僕がコミュニケーションシールド通ってウェポンに向かってったんですけど、はいはい、その時に神宮寺さんと出会って、はい、で一緒にそっから一緒に向かう東さん見て、はい、でウェポン着いたらヒルケンさんが倒れてたっていう状況です。そんな感じですね。あ、成瀬さん目線、今回東が無理って証明できませんか？まあ、倒れた時間がいつかがわからないので、あ、なるほど。すいません。結構、なんかその近くの気配もないし、そんなに。だったら、多分し、そうです、僕、成瀬さんと一緒に死体探しをしていて、右側ずっと成瀬さんと一緒に走ってて、一緒に発見なんですよ、今。一緒に発見しましたね。まあ、ほぼ白かなとは思うんですけど、まあちょっと確定ではないですね。なるほどね。他の前のニキリが容疑者ですもんね。そう、わかんないんで。他の人はリッカさんとベールさんは僕目線無理。僕エレクトリカルから出てきた時に、いたかロアンから2人が出てきたので、あ、うん、そうですね、うん、対局の位置なんで無理じゃないかなと思います。あ、うん、そうですね。リッカさんとレプチンさんが最初のリアクター直してるの東見てます。あ、そうです、そうです、そうです。そのまま僕エレクトリカル行ったんで、うん、この3人は少なくとも無理だと思います。うん、ベール、リッカ、レプチン、ベールちゃんも左側にいたってことですか？いましたね、一緒に下がったかな。右側いてないです。キルクール的にも無理だと思うな。爪は最初イムから、アッパーリア、セキュリティ行こうとしたら、セキュリティの十字路の時点で扉が閉まって、うん、上上がろうとしたらベールさんとすれ違って、うん、アッパーから今カフェに今最後ボタンを押そうかちょっと悩んでて。なるほど。で、なるほど。そのボタンっていうのもまあ、ちょっと今回のじゃないんですけど、うん、リッカさんが前の殺人の時にカメラを見られてたので、その情報がちょっと欲しいなっていうのが、うん、押した悩んでたらなりました。なるほど。カフェにいたか。あれ、ヒルケンさんってどこでしたっけ？上の方ですよね。ウェポンの方ですね。ウェポンか。ウェポンとカフェの間の映るか映んないか分かんないぐらいですね。なるほど。難しい。分かんないな。俺カメラ見せたけど、全然覚えてないんだよね。あんま映ってなかったし、みんな。出た。初手。これ多分、タスクで終わるんじゃないかな。あかね。天気だね。はい、終わり。あ、終わってない。電気任せよ。これで終わり。私のタスクはこれで以上だ。はい。あれ。そう、エプチンさん、あ、やっちゃいましたか。やっちゃいましたか。神宮寺さんと東さんの二郎ですね、これは。と、まあ、状況だけ説明します。いや、とりあえず状況だけ、死体の発見の経緯を、はい、僕今、右行って帰ってきてカフェテリアからアドミン行こうと思ったら、うん、カフェとアドミンの間あたり、カフェの下で成瀬さんを噛む東さんが見えて、で東さんの上に神宮寺さんもいたんですよ。あ、僕あれですよ、ボタン開いてますよ。いや、動いてましたよ。いや、ボタン開いて、いや、本当開いてますよ、ボタン。あ、本当ですか。はい。東さんがいたのは分かります？いや、分かんないです。いや、分かんない。成瀬さんが停電前にいたのを知ってんですよ。なるほど、なるほど。カフェ周りに。はい。で、まあ、僕カフェで成瀬さんが見えなくなったんで、はい、ちょっと下ぐるっと回って下側で僕ボタン押してるんで。はい。まあ、とりあえずじゃあ僕が言えるのは、東さんがやって、まあ、東さんも僕やったって言うと思うんですけど、まあ、その最初のリッカさんが発見した、うん、
フーさんの殺害に関与できるのが、うん、まあ、大体僕か被害さんじゃないかっていう話。そうですね、成瀬さん死んだので、はい、ベールさんとの二郎もないので、はい、で別人さんと東 の、 あの対決で大丈夫です。はい、2ターン目の、マロさんが死んだ時、ヒルケンさんが発見した時、うん、あのマロさんはリアクターの上の数字のところで死んでいたと、うん、で東さんは、アッパーエンジンでタスクをしてた、で弁当できる可能位置だと。で東さん目線、神宮さんと僕は、カフェの方から来てたから、その時僕がその殺害には関与できないって話しましたよね。あ、それはできないです。はい、レプチンさんはできないです、はい、僕その2つの殺害にどっちもグレー位置にいる東さんはかなり怪しいと思ってて、で今回の目の前の殺害でも確信っていうか、もう確定かなと、うんうん、そうですね、あの2キル目に関して、マロさんのキルに関してはレプチンさんができないので、レプチンさんの相方さんがやってるとは思うんですけど、うん、ここでちょっと自分が釣られると負けちゃうので、どうにかしたいんですが、説得材料は正直ないんだよな。タスクはもう僕は終わってるので。とりあえずレプチンさん目線で東さんがいたんですね、カフェに。いました。てかもう普通に殺しました。あ、東しても同じです。レプチンさんが切ってるとか見たので、うん、まあ、2アウトとワンアウトで東さん、あかんですよね。下に入れました。東さんに入れます。うーん、ベールさん、あとは頑張ってください。ベールなの？かわいい反応するな。何のパス？何も、はい、いやーでもね、プチンさん怪しいんだな、俺の中では正直。俺の後ろにいましたよねがもう怪しいんだよな。見えてないからな。でもその後が分かんないから。でもこれタスクで終わるよ。これ間に合うかな。足早くして、俺の足を。あ、終わっちゃった。いや、締められた。絶対死んでるじゃんこれ。いるよ、黄色と緑。はい。あ、死んでない。怖かった。え、絶対死んだと思った。ね、絶対死んだと思います、私も。ね、ナイスボタンです。今最後ロアエンジンのドアの前にベールさんとハツムさんいましたよね、二人で。いました。で、俺は向かい側にいました。今多分全員位置で、はい、あ、全員いました。ジグさんがボタンのとこで待機したんで、はい、そうそう、ジグさん以外全員こっちいました。そう、レプチンさん行っちゃうんだと思って僕倒して。いや、行きますよ。行きますよ。一応押してもらえるかなと思って、ま、見てたんですけど。いや、僕神宮さんが押したがってたって言ったんで、ボタンを押そうとしてたって言ってたんで、あ、もう神宮さんに任せようと思う。神宮さんもなんかもうボタンを完全押す感じで待機してたんで。あ、そうそうそう、僕は押す感じで、はい、さ、レプチンさんも一人ぼっちはやめてと思って、あのボタン連打しましたけど。いや、でもそこで対立構造を作ってること自体が若干怪しいけどな。でももし、ヒルケンさん、ヒルケンじゃない、東さんが白で、まあね、自分が、ね、こんな中に二郎がいるんだったら、もう負けてますよ、特に。そう、特に終わります。特に終わってる。だから、東さんは黒は確定してます。うん。うん、東さんの黒は確定してる。で、あと1ね、本当にさっきの状況を今思い出しても、神宮寺さん、あれは動いてたと思うけどな。いや、全然動いてない。成瀬さんの。うん、僕は成瀬さんがいたのは、停電前は死にしてます。うん、神宮寺さんはボタン待機でずっと押そうとしてたってことですか？そう、まあ、それは結構リスク。ベールと初音さんで停電を直したんですけど、停電直ってから、うん、結構な時間はないけど、まあ、3秒ぐらいはあったから、うん、そのやっぱレプチンさんが言ってることは正しかったんじゃないかなってちょっと思い始めているって感じです。本当？うん、まあ、すぐ押せたやんけってことですね。ボタン押して押そうとしてたら、うん、なんか死体発見があったっていうだけなんで。いや、ダブルキルされかけてた気がするんだよな、俺。なんか神宮さんからそう殺意感じたもんな。どういうことっすか。ちなみに、タスクあともう 2,3 個じゃないですか。2個かな、うん、俺終わってますね。まだ1個です。まだちょっと残ってます。もう終わってますよ。タスク狙いでもいいんですけど、もしこっから何人か死んで神宮さんが生き残ってるんだったら、神宮さん釣ってあげた方がいいと思いますよ。あ、それはそうです、うん、そうですね、うん、あ、レプチンさんに言われるのちょっと辛いなあんなに好きだと言ったのに。辛いな。
すごい鋭いジングイさんがあんな真横で東さん切ってるの気づかないわけないよ。いやボタン、ボタン開いてたら見えんじゃないですか普通に。もう終わってるからな。ここで追ってくか。これ張り付いてるんじゃないね、3人で。俺白いし。多分管理室でモニター見てるでしょ。これはもう殺せないよね。もし神宮寺さんだったら。これはベールさんがいるよっていうのはもうカメラ見てますね。はあ、おお、助け終わりだ。いやー、神宮寺さんごめんなさい。神宮寺さん、神宮寺さんでしたね。ダブ切れし損ねましたね。ダブ切れし損ねました。やっぱりか、危ねー。ちなみに成瀬さんを切ったら僕です。そうです。なるほど。まあ、もうなんか怪しいなって思ったら追われて食べられた。追ってきたら怪しいね、確かにね。そう、待機ボタンのとこで待機してずっとね、なんか。そうで、東さんが行ってくれるかと思ったらレプチンさんレポートだった。うわーおーと思って。いや、申し訳ないと。ちょっときりは立花さんがおっしゃってることがもうドンピシャで、僕はもう弁当の中でうずくまってました。いや、バリバリなんか、あれ弁当見えるんですね、弁当だけは。あ、そうそう、視界外でも弁当の閉会は見えるんですよ。そうそうそう、非常に学校ってないんですよ。ナビゲーションの方行こうとしたら、うん、キルケンさんとかジングリさんとかいっぱいいて出れねーってなってました。うん、そうね、出れないですね。ベポンで倒したのめっちゃ早かったってことですよね、やっぱり。ベポンはジングリさんですね。そう、キルクール早々にキルケンさんキルして、で仁王立ちしてたね。いや、なんか東さんもなんかすごい白を求めてきたのめっちゃ怖いなって思って。確かに。だからなんか完全肯定しなかったんですよ。いや、白とは言い切れないなって思って。いやいや、強いな、強いな。レプチンさん強かったけど、レプチンさん生かしてたらダメなんだよな。そうだよ、本当にやめましょう。ショーティキルばっかだと俺もう泣きますよ。いや、俺もすぐ死ぬから。俺もすぐ死ぬから。ではでは参りましょう。あ、でも立花、立花さんが戻られてない。あ、戻ってない。あ、俺押してないかな。ちょっと待ってくださいね。レイアゲイン。これかな。はい。あ、来ましたね。私、美味しくないですよ。食べないでください。ナルセ君。綺麗に食われたね。なるせさんのそのね、なんか疑い方がね、結構ね、インポスター的にはね、こいつ知ってしまったのかみたいな感じ。食いたくなる。いやだから二人めっちゃ怖かったんだよな。一緒にいた時なんか囲われてる圧があった。そうそう、囲ってました。やったるかですよね。なんか圧があったの、すごい怖かったんですよ、あの時。参りましょう。はい、はい、お願いします。お願いします。お願いします。さ、いやー、なんかレプチンさん雄弁だからね、怪しいよね。でもちゃんと見てないと見えないからな。お、パンピーですね。我パンピーぞ、敬うように。これ絶対先にやりたい。押すなよ、押すなよ。でも電気大丈夫だからいけるか。はい、セキュー。ナル君と神宮寺さんとレフチンさんが右行ってるね。おお、ナル神宮、口に出してか。変わんないね、4人。はい、ナイスー。白い、白い、あれ白いな。今死んでたらセキュリティかなと思ってたんだよな。神宮寺さん押しに行くと思ったんですけどね。あのアドミンだけ見て押そうと思ったんですよ。ああ、なるほど。そしたら東さんが上がってたんで、あ、じゃあ東さん押すなと思ってアドミン見てました。そんなに声恋しくなかったですか、みんなの声が。ああ
なんだろうこの黒塗りこれ。大作に疑われてるよ。あ、手が手が。あ、手が。手が。すごい殺意感じました。手が。ジングさんからすごい、すみません、ジングさん、あ、手がちょっと、あ、ちょ待って、気持ちが高まって、すみません。ジングさん悪い人だからな。ごめんなさい。確かに。あれ、あつめちゃん？ちょっと。だっていきなり腹違いの兄弟連れてくるのは。ああ、それはインポスターですわ。それはインポスターですわ。違うな。インポスターの。でもはつめちゃん、あのいい子よ、ベールは。本当？じゃあもう実のお姉ちゃんになってもらおうかなって。ああ、なるほど。なるほど。いや、ごめん、ちょっと。違う違う違う。なんか今どう答えていいか分かんなかったね。まあまあ入る。まあまあ入る。惜しいな。惜しかったっすね。今惜しかったな。もうちょっとやったけどな。もうちょっとやったな、ちょっと。惜しかったな、今だな。インポスターじゃないんだけど、これ初手絶対締めるね、マジで覚えとこう。キルクール稼ぎ激ウザだこれ。はい、あーレプベールさんか、キルだからレプベール。ちょっとマウスが近いなこれ。はい、おお見てんな、いっぱいいる。あ、なるくんか、なるレプ。ここね危ないんです。ああら、お結局あ悪い人すんな。結局か。これはなんか切腹しました、なんか自分あ自分か。切腹しました。これは自分でか。これはじゃあ誰もやってない、ね、神宮寺さんの死体のそばに、あ、神宮寺さんの右手になんかナイフ握ってありましたね。あ、じゃあ自分っすね。さ、しょうがないわ。じゃあしょうがないですね、これは。うん、大丈夫、じゃあ飛ばしましょうか。ですね。あ、じゃあ大丈夫です。じゃあ、一応死に場所だけ教えてもらっていいですか。はい、メッドベイで死んでたんですけど。メッドベイ。メッドベイ。はい、ナルセさんは100違うなっていうのだけ言います。あ、僕は。あ、でも俺も同じとこにいたよ。うん。リッカさん。アドミンでしょ。アドミンなんですけど、リッカさんでも終盤じゃないですか、来たの。うん。ああ、いや、終盤してから来ることもできる。ストレージから、どっちから来た？アドミンに。俺って、なんか、降りてきたと思う。なんかミッションやって、あ、違う、カフェテリアが閉まってたじゃん。で、入ります。で、アドミンでカードやって、で、下のあのケーブルつなぐやつをストレージでやって、で、すぐまたアドミンのもう一つのケーブルのとこ来て、まだいたから、そこ、ちょっとしか移動してない、そこ。ストレージとアドミンしか移動してない。僕、アドミン見てて、うん、メッドベイが2位から1位になり、うん、まあ死んでそうだなと思って見に行ったら、あの女死んでたんですよ。うん、うん、で、多分、左側にまだいる人だと思います。うん、ちょうどあのカフェテリアに1位ってなんなかったので、うん、ベントなり、徒歩で左側にいるのは間違いないんですよ。うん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 。うん、左側、はい。なんで、皆さんの位置を教えていただけたら。ストレージです。最終でも。はい、白マロストレージにいます。ストレージ。オメガ、青、ヒルケンと、あと2人いたのは誰でしたか？もう少しいましたよね、ストレージに。あ、コミュまで行けてません、僕ら。あ、行けてます、そうだ。コミュニケーションサブタージュ入って、うん、コミュまで行ってて、うんうん、バナナ色だった。青、白と黄色か、バナナどっちかだった。あ、僕、はい、僕行きましたわ、そっち一緒に。そうだね。うん、黄色のベールさんと緑の東、右にいたので無理です。そうです。あ、でも酸素とナビとかにもいましたね。あ、そうです。それが多分ベールさんと東です。あ、ベールさん、東さん無理。紫ゆみらめ、エレクトリカル、ストレージで最後、コミュ前に成瀬さん、リッカさんとすれ違ってアドミン。見ました、見ました。下にいました、初めさんは。初めは今、ロワーです。わあ、全然ありえるな。全然ありえるな。ちょっとボタン押さないでも、私、隠しろっすよ。ほう。
俺無駄に疑われてね。とりあえずこれひねりに行くわ。うん、これか。これね、むずいよな。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。一番黒そう、黒く言われてたので、うん、ちゃんと鳴らせました。まあ、初音さんのこのロワーって誰かに見られてますか？いや、多分ね、誰とも会ってないんですよ、結構。はあ、はあ、はあ。なので、まあ、黒く置いてもらって全然大丈夫です。左側なんで、容疑者位置に置いた方がいい。とりあえず右側、とりあえず白出しましょう。東さん、ベールさん無理。東さん、はい、ベールさん無理だし、で僕目線、成瀬さんも無理なんですよ。無理です。まあ、隣にいましたからね。はい、成瀬無理です。はい、僕目線マロさ、白のマロさん無理です。マロさんは、マロ目線、ヒルケンさん無理です。それはどうし、ちょっと。ストレージ、コミュ前にストレージで2人で、合流1回して、はい、で、はい、コミュが鳴って2人で一緒にコミュまで行ってるんで、キルクールタイム的にも多分移動してから来るのは無理だろうなと思って。ああ、なるほど、確かに遠いっすもんね。お互い右から来たんですか？いや、ストレージで合流です、ね。ストレージないですか？うん、左から行ってんの見ました。ヒルケンさんは初動右なのを東とベールさんから言えると思います。はい、僕も東さんをウェポンで見てます。あ、ヒルケンさんは右経由で、はい、初動右ですね。はい、マロさんが左から来たと。左ですね。左エレクトリカルかな。エレクトリカル経由ですね。で、じゃあもう容疑者位置ではありますよね。わあ。そうだって弁当で出てきますからね。キルクールが難しいんじゃないですか。マロさん。それでエレクトリカルからストレージ行くときに廊下で誰かとはすれ違ってます。もう少しいたと思います。人色が全く覚えてない。一応怪しいのが初音さんか、うん、薄くてうん、マロさん薄くてマロさん、うん、そうす。リカさん後から来たかちょっと分かんないけど、うん、でも、まあ、俺はマロさんと同じぐらい、うん。第一容疑者は初音さんって感じですかね。うん、でも初音さんを死ぬんすか。お父さん殺すかな。映る通りはないですよ。映る通りはないです。あやまあ。あ、隠しのだ。釣れない。お家騒動だから。釣るつもりはないですけど、この後あの、うん、じゃあなんかあったらってことですよね。そうですね。生き残ってたらちょっと怪しめに見た方がいいですよね。一応レプチンさんがドミン出してて、そのレプチンさんの情報で今来てるから、うん、レプチンさんのセルフも一応あるにはあるのかなって。いや距離的にもいいんじゃない。あ、でもあメッドメインが出てないんだよな。そのメッドメインに確認したのが多分レプチンさんだけじゃないかな。うん、いや、その情報合ってると思うんだよな。俺は合ってて、で、南さんとかも怪しいかもね。メッドベイからエレクトリカル飛んでっていうのはあるかもねっていう。で、こういうの大体同じとこでやりがちだから、医務室怪しいよな。医務ウェポン、あれ銃だから長いでしょ。今消えたか。あ、こうか。これ一人でいるのやだな。はい、ナイス。今回タスク無理っぽいな。ほ、あれ触れない。あー、電気、え、バグ、さ、え、え、はい、はい、あ、おお、下に見てます、下に見てます。あら、合わせなかっただけ。いいですか。はいはいはい。ダダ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 ダ、はい、あれ、犯人は自ら名乗り出てもいいんですよ。そんなあ、見られた現場を。タイトルコールなんだ。現場を、ね、誰誰誰誰見たんですか。ヒルケン、青のヒルケンが、セキュリティでカメラを見てます。その前にロワーでレプチンさんと一緒にいました。はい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 、はい、そしたら紫の死体が転がっていました。この字ですね、右側のナビゲーションの前、はい、そしたら、いいんですか、まだ間に合いますよ、ご自分ご自身で。
言っても取られるんですよね。でもそうだ、まあどっちにしろ、ね、対抗にしましょうか、白のマロさんがピョイッと弁当に入っていくのも見ました。入ってません。あ、入ってないですか。あ、じゃあちょっといいですか、証言出してもいいですか、はい、右側でふうさんと、ふうちゃんと緑の東さんと一緒にいました、はい、で東さんどこに行ったかわかんないですけど、はい、O2 でふうちゃんと一緒になってます、はい、で O2 を直したのはマロです。その後は普通にこの字から抜けてます。あ、じゃあ東いいですか。はい、僕アドミンを立花さん、大津のアドミン側を立花さんが直してるのを確認しています。します、うん、でその後僕アドミン情報を見たら誰もいないアドミンが2になっていたので、ヒルケンさんが誰かが弁当に入っていったっていうのは東視点も同じことが言えます。なるほど、うん、潜んでたってことですよね。なるほどね。じゃあ O2 でやってみる。入ってないとしか言えないのと、置いていったっていうのしか言えない。まあじゃあローラーでいきましょう。ローラーはする必要ないと思うのが、マロさん目線、ヒルケンさんと東の二郎って多分存在しないですよね。神宮寺さんキル、ね、確かに。はい。確かに。っていうことは、そう、どっちかが間違ったことを言っている以外はないと。マロさんがインポスターなのが確定しちゃうんです。あ、そっか。裏打ちで。ベールさんと東さんがね、はいはい、右にいたもんね。ヒルケンさんも右にいたのか。なるほど。そうか、ジグさん殺せないんだ。そう、そうなんです。だってもう腹違いとか言うから。怒ってしまったのか。しゃあないっすね。すいませんでした。IQ 高い東さん。スキップ入れときますから、マロは。誰かを恨み買ってしまった。リズムでやられた。さよなら。さよなら。さあ、位置釣れたと。この初手のこれうぜえ。これうぜえ。コンボ確定してるんこれ。みんなこれやるやん。上やって、はい、ナイス。すぐドア閉める。あー、開かない。まあ今どうせ見てもやんないから見なくていいや。でもだんだん分かってくると面白いね。でもまだなんか論理展開で勝てる感じはないな。よし、はい、これ押せないんだけど、これバグ？ね、バグっぽくない？全然直してくれない。それやばくない？ヒルケンさんと東さん、あれバグってんだ。あのタスクできないんだけど俺。やらせてもらえんのかい。貴様にあのタスクをやらせる権利はねえ。よし、あ、マジか。はい、なるほど。なるほど。ベール。どこで死んでました？ベールさんの死体が左側の十字路ですね。ど真ん中です。ああ。いつ死んだんだろう。いつ死んだかはちょっとわからないな。確かになんか俺アドミン見てたけど停電中も。うん。全然人いねえなと思ったんですよね。映ってたの四人とかだったんで。みんなどこにいるんだろうとかと思ってた。一応ちょっと黒いんで言っとくんですけど、最終、リッカさんとレプチンさんとコミュニケーションストレージあたりにいます、うん、一応最初は、はい、それさっき見ましたね。で、そだったら無理なんですよ、リッカさんと集めさんは、うんうんうん、あ、でもちょい前の情報の話でいくと、はい、エレクトリカルをヒルケンさんと一緒に直しましたね、はい、はいはい。で、その中のドアにドアとか、まあ後で閉まったんですけど、東さんとヒルケンさんがエレクトリカルに入ったまんまになったんで、
はい、あのワンチャン死ぬんじゃねえかなと思って見てたんですけど、うん、まあ生きてるからその2人じゃないんじゃないかなとは思います、うん、割とそんなに古い死体ではないと思います、うん、なぜならリアクターが鳴った際に、リアクター全無視でベールちゃんと僕はアドミンでタスクをやっていました。で、その後に左に向かってないとベールちゃんは十字路までたどり着けないんで割とそんなに古くはないと思っています、うん、なるほどなるほど。ナルセさんってどこにいらっしゃいました？はい、僕は右側のタスクをやってて、で今もうタスク全部終わりました。でカフェあれどこ行ったんだっけ？最終どこですか？どこだっけ？待てよ。終わってメッドベイかな。あれ？なるほど。なんか多分死体探ししてメッドベイに入ったあたりでなったんですよ。カフェテリアから侵入してきて、ちょっと僕記憶力がちょっと鶏で申し訳ないんですけど確かに終わってるんで。そう、最終メッドベイは位置ついてました。あ、じゃあ多分それ僕です。最終ってか最終間際というか、うん、まあ、てかキワキワで死んでたとするかちょっとわかんないんですけど、俺エレクトリカル2人がバーンって閉まった後右に行ったんですよ、ストレージにね。その時すれ違ってないんで、うんうん、ベールさんともう結構前に死んでんじゃねっていう感じですね、うんうん、左の方で、うん、多分タスクでいいとは思いますね、うん、タスクでいいと思う。全然僕はついてきます。あと俺1個かな謎の一票です。何これこれ怪しい完全なインポスター、うん、いや苦しいと思うわ。もう戦えないでしょ、一落ちしてるから。一落ちするとマジきついんよ。まあ出たこれ。いや俺2個くらいあるわ。俺じゃねえ全部。バグってる説あるなこれ。まあ俺が死んでもね、やったら終わりなんで。これは俺やんないっす。さすがに。じゃあ任せよ。なんかバグってるね。いやマジか、大丈夫これ大丈夫だった。レプチンさんは100違う。よしで、マジか、あと俺1個できるかなって感じですね。あと誰かいるんじゃないかな。タスク終わってない人います？終わってない俺、あと1個終わってます。まあタスクでいいと思いますけど、一応話だけすると、うん、まあ僕アドミン見てて O2 終わった後アドミン見たら、うん、リアクター2ってなってて、でみんなあの O2 で右側来てるのに一番正反対のリアクターに2いるの怪しいなと思って向かってって、うん、カフェから向かってったんですよ。上経由で向かってったら、うん、アッパーから来る初音さんとリッカさんとすれ違い、うん、リアクター入ったらヒルケンさんが死んでいたって感じですね。で、僕目線東さんは絶対無理かなと。無理、僕と一緒に僕直してるの見ました、 O2、うん、で成瀬さんと僕はい、O2 からアドミンまでずっと一緒なので無理です。はい、なんでリッカさんか初音さんかなっていう感じがします。2人ともなんか同じようなスピード行きましたけど、お互いはどういう感じでアッパーで。いやまあなんかやられそうだなと思って一回メッドベイちょっと逃げて、で初音さん右、私もちょっと怖くてカフェ抜けて今最後アドミンですね。アッパー行く前の2人の経路知りたいんですよ。どういう経路でアッパーにいたんですか？アッパーから、アッパーでタスクがあってで、うん、オーツになったんですけど、多分最後のタスクだったんでこれだけ終わらせちゃおうって思ってアッパーいて、で戻ろうとした時に、アッパーが閉まって、ちょうどそこでリッカさんとお会いして、うん、でドアから逃げたかな。リッカさんが本当にもうなんていうんですかね、イムカフェの方から来たんで、うん、カフェからなんでここにいるんだろうと思いつつ、まあだからそもそもカフェから来た時点で俺じゃない、うんってなったら初音さんかなという感じになりますけどうん、なるほど。なるほど。逆だったら分かるけど。なるほど、うん。どっちがいいですか？タスクをやるか。そうですね。まあ、すみません。そうですね。もうちょいやりますか。次ってもいいんですよ、これもう。まあ、次の試合もあるかなっていう感じもありますけど。まあ、俺あと1個ですね。
あーなるほど。そうか。ねえ、ずらないでよ。もうちょっと遊ませてよ。そっかそっか。そっか。まあしょうがないですね。そうですね。いや、失礼しました。失礼しました。良くないぞ。まあ、これ喧嘩が起こってもう私人物の書的るえぐいことになってますよ。もう私とマロさんで囲ってました。待ってましたからね、キルクラちゃんと。だからメッドベイに僕入って書定でマロさんとハツメさんいて、うんふんと思って、でメッドベイ入ってスキャンしてどうだ俺隠しろだろうって言って、あの配信中言ってて、終わったらぶった切られて。2人でベッド入って逃げてくまで、おいとか。いや、インパクトむずすぎる、この村。いや、きついっすよ、マジ。難しい。すぐ釣られる。初音さん、初手切るのあれでもう初音さんしかいなかったから、いや、そうだね、もうちょっと、ウェポンにいますとか言っとけばよかったのに、なぜか、ロアに出てきちゃったし。正直に言っちゃった。確かにね、うん、まあ、怪しいっすよね、それ。いやでも面白かったな、あの初的に。いやいや、おもろかった。あれだけで動画撮れる。いいもの収めましたよ。囲われてたんですね。囲われてましたよ。逃がさないつもりでした。そう、もうにあの包囲網でしたね、完全に。いや、むずいな、これ。黒から逃げるだけじゃなくて、誰かを塗らないといけないのが、そう難しい。塗るのマジきついです、多分。今とかもかなりむずいと思う。いや、今のぜ、なんか、いや、リッカさんがって言えばよかったのに。こっちから来ましたって言っちゃったから。そう、あの、正直言っちゃったから。いい子はね、なかなかね、難しいやつ。そうですよね。悪い子にならないといけない。カフェからじゃない方から来ましたよねって言われたら、あってなったかもしれない。ああ、心が広すぎて。心がね。しょうがないですね。とかよ、俺のこと、俺やるときだけはすごい嬉しそうだったよね、多分あれ。めちゃめちゃ嬉しそうだった、私。もう、あれだけのためにいたみたいな感じだと思う、多分。うん。嬉しそうにベッド入ってたからな、あれ。いや、参りましょうか。はい、お願いします。お願いします。お願いします。いや、危なかったな。なすられそうだったわ。あ、この今回の回はそんなに来ないね。さっき2回も来たからな。偏りがあるで有名なインポスターですが、さ、これ電気？音しないんだよ、何にも。さっきのあれバグだったんかな。早っ。早くない？これ神宮寺さんじゃないですか？ああ、そうなるんですね。いや、わかんないけど。僕はマロさんに見えましたよ。私神宮寺さんに見えました。東さん左に上がってったから。そもそもどこですかこれ？あ、エレクトリカル内で、エレクトリカル内で、マロさんが、僕の目の前でレプチンさんをキルしているのを見て、レポートです。そのところに南風ちゃん東さんがいました。はい。あ、東支店だと、風さんは絶対なくて。あ、風じゃないですね。うん、はい。で、僕も抜けるんじゃない、マロさんと神宮寺さんのローラーでいいんじゃないかなと思ってるんですけど。私支店だと、風ちゃんと東さんがなくてってところです。だから、マロ支店だと、神宮寺さん。あと、南はダウンロードじゃない、真ん中のタスクをやってて、ダウンロードだ。で、周りが見えてなかったんですけど、死体最後に開けたらレプチンさんがいて、東さんが左側にいて、レプチンさんが南の下にいたんですね。うん、はい。で、死体になってて、うん、で、マロさんと神宮寺さんが似たような位置にいたので。ちなみにね、あのこれここだけで終わらせたくない話を一つだけ。僕がロラで釣られてもいいんで先に言っときますけど、確実にこの中で僕は二郎がいると思っていて。いや、理由としてはエレクトリカルに僕が後から入ってるんですよ。でレプチンさんが先に入ってるんですよ。はい。で、下から来たレプチンさんをマロさんが切る理由って、奥に上に2人もいるのにそれって不自然ですよね。あ、神宮寺さん質問していいですか？はい。神宮寺さんとマロさんに質問したいんですけど、はい。はい。マロさんってどっから入ってきました？マロさんは左から。普通にロアからです。はあ。ん？え？
え、左から、え、今ロアからです。ロアから一緒に入ってきたところですか、神宮さんとレプチンさんと。いや違いますよ、マロさん、うん、僕目線、マロさんはあと左側から右へ瞬間移動してスパーンって切る。あ、じゃあマロさんインポスターだ。え、ちゃんと聞いてください。ロアからエレクトリカル入ってるんですけど、神宮寺さんとレプチンさんよりは先に入ってますよ、私。で、東さんが右側でタスクやってましたよね、エレクトリカルの。だから僕、最初に停電直したのが風さんなんですけど、はい、僕と東と風さんって一緒のタイミングで入っていって、マロさんを見てないんですよ、その停電開けるときに。そうです、その時は見てないです。うん、あと、え、うん、はい。だからなんか、神宮寺さんとレプチンさんと3人で入ってきて、そこで切る、うんって感じはしちゃうんです。3人じゃない、3人じゃないです。私の方が先です。こだわりつき。それでロアエンジンエレクトリカルかな。レプチンさんまでお願いします。まあ今ねちょっとよくわかんないけど、ドサ切るってことだよね。あ、ここ閉めないんだ。もうね、ここ閉めない時点で俺は、あんまりインポスト慣れてないんだなって判断します。メタク。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、押しときますよ。はいっす。僕がなぜ二郎の話をしたかっていうと、はい。うん、そんなインポスターバカじゃないと思うんですよ。まあバレバレで切っちゃうとってことで、ダブル切れ狙いってことですよね。そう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 、だから僕が来てることを気づかずにレプチンさんをキルして、フーちゃんもしくは東さんどちらかが命を狙われてたんじゃないかって思ってます。なるほど。てか多分最初ピンときてなかったんですけど、僕もエレクトリカルにいる人全員釣れば二郎釣れそうな気がしていて、これ皆さんに分かりやすくように言うんですけど、エレクトリカルにいなかった人のために、はい、停電になった時に南さんと東が2人でまず入ったんですよ。はい。で、風さんが停電を直しました。で、はい、その後にマロさんの証言によってマロさんが入ってきて、うん、まあ切った切らなかったの話してるんですけど、うん、エレクトリカルに2人いる、マロさん入る、うん、後ろから2人いる、そこで切る意味って何って話になっちゃうので、なんかおかしいなっていう気がするので、ジングリさんがおっしゃっている二郎いるんじゃないかっていうのはなんかピンときましたって感じです。うんうん、同じ声ですね。まあでも誰がいるのかってことですね。そこに。ちなみに僕がインポスターだった場合、ストレージ、アドミンからずっと、アドミン誰ですか、成瀬さんとか。僕いましたし、レプチン、レプチンさんと僕がアドミンからエレクトリカル行ってるんですよ、一緒に。はいはい。うんうん、で、その道中でやればいいんですよ。なぜならアドミン見てるから。ああ。そう、エレクトリカルで停電が、僕らが着く前に停電直ってるんですよ。で、配電盤前に行って、誰もいなかったら、つまり奥にいるんだろうなっていう予測が、僕もレプチンさんもお互いにある中で奥行ってるんですよ。誰がやったんかなみたいな感じで。見に行く動きなんで。ナルセさんから神宮寺さんに白が出せるってことでいいですか？いやいや、それは出せなくてます。だって現場はエレクトリカルだから。もうだいぶ最初に会ってるだけなんで、アドミンで。あ、そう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 。後ろにいる状態で神宮寺さんがもう、そう、3人いるって、もう先客がいるって分かってる状態でキルするのって結構リスキーな気がするので、うん、まあ待ってもいいですよ、待ってもいいんですけど、僕まで釣って切る待ちでいいと思いますけど、そういうぐらいの頭でいてもらっていいです。僕はスキップしますけど。なので神宮寺さんが結構白目に見えるなって思ってます。ああ、釣らないの？はい。じゃあ隠しろでお願いします。マジかよ。隠しろ、隠しろ神宮寺です。どうも。まあ怪しくはないけどね。でも2人いて1人来てまた2人来てって感じだから、偶然来ちゃったってことなんだと思うけどな、多分。これのなんか絶対成功するマンになれない。どれ、あー、そっち、ここ遠いよねー。え？ああ、ああ、誰かがやってるの見ました。あ、犯人に、あ、犯人ですぐやりたかったいや、もうやっていいです、やっていいです、やりましょう。犯人、どうぞ。
え、今さら、犯人、あ、みなみ風に継ぐ。あの、ぐずぐず。犯人から、と、と、下が、通り下がって、と、下がって。犯人から？下から通りすがっていく、と、下がっていく船を見ました。みなみ風を見ました。はい、みなみは初手ナビゲーションに行って、O2 通ったら、ベルちゃんとすれ違って、で、今、ベルちゃんがレポートしてるので、そこだろうっていう感じです。O2 から、なんか船が走り去っていって、タスクがあったので、そっち向かったら、死体、死んでました、ヒルケンさんが。ああ、はい。現場を見たわけじゃないですか。現場は見てないですけど、絶対ね、船しかありえない場所でした。はい、みなみもベルちゃんしかありえないと思っています。対決がローラーするんですけど、さっきエレクトリカルにいたふーちゃんから行きたいなと思います。オッケー。はーい。でこれ、ふーちゃんだったらすげえな、神宮寺さん。でしょう。確かに。でしょう。いや、僕、二郎とは思わなかった。神宮寺さんに入ってるし。まあまあ入れるでしょう。なんでこれ入れるんだ。なんでベルじゃねえんだ。なんでリアクターがってんのにベルちゃん来ちゃうの。もうタスクやってから行こうと思って。残念。はい、終わった。はい、ナイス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 。はい。いや、俺もジングイさんにね、はい、ナイスって言ってました。僕もあの時点でキルするってことは絶対ここにいろいるでしょって思ったから。だね。いやー。わかるよな。来ないと思ったな。いやいやいや、でも全然エレクトリカルの状況わかんなすぎて、ずっとエレクトリカルあっという間に終わったな、早かったな、ずっと言ってましたもん私。いや、東さん誘導できたらいけるかなと思ったけど、うまかった、神宮寺さんちゃんと。いや、そうなんだ。いや、不自然すぎるもんだって。いや、二郎は全く考えてなかったんで。あの状態でケツから来る神宮さんがキルするメリットがないですもんね。だってマロさんの証言だと、もうすでにマロさんと東さんとフーさんがいて、レプチン、神宮寺が来て5人の状況で神宮さんが俺を殺すメリットがないですもん。そうなんですよ、うん、確かに。そう、道中でレプチンさん切ってる方がね、よっぽどチャンスはあったから。そう、だからあれ、でも絶対、だからどっちかだろう、東さんか、ふーちゃんもいたんだろうな、みたいな。で、ダブルキルし、そこにだろうな、みたいなのが。これはやってしまった。ね、匂いがプンプンしてましたね。じゃあ、あれ、リカさん入れますか？はい、今ちょっと押そうとしてます。ここか。プンプン。まだ、はい、あのなんか終わった試合終了画面の右下、右の方のプレイアゲインとか、なんかもう、アゲイン、アゲインそのまま入れますよ、はい、それで。はい。よし、行きましょう。はい。はい。お願いします。お願いします。お願いします。早かったな、めっちゃ。てか、このメンツでインポスターきつすぎん？いつやればいい？おお、何今？なんでボタンになったんだ？バグってねえか？オラサ PC バグってねえか？なんだ今の？これオツ？あ、違うわ。ここでやれたもしょうがね。初音さんにやれたもしょうがねえわ。いきなりやれたらもう終わりだばい。めちゃくちゃ同じ方来るべ。やられてんのでやられてる。はい。はいはいはい。はいはいはい。マジか。また神宮寺さん、なんか悪いことしたんだな、やっぱり。悪いことしたんですかね。してんだな。狙われてますね。どのあたりですか？いや、ボタンです。なので、一番最初にメッドベイに神宮寺さん来てたんですけど、それと、来てまた出てたので、それ以降の足取りが分かんないですけど、少なくとも、黄色の星月ベールちゃんとは割と一緒にいたので、犯行は不可能かなって思ってます。ベールメッドマスターです。あ、今メッドベイにいた方っていますか？今 2,3 秒前。あ、神宮寺さんじゃ、あ、そうか、違うか、ごめんなさい。何で前2人いたとかってことですよね、多分。2人いました。
え、だから僕正直南さんのこのボタン印象はあんまり良くないです。なるほどね。あ、そうなのか、隠しってことですか。これ多分3秒前だと十字路かもしれないです。僕開幕ヒルケンさんとエレクトリカルに行き、エレクトリカルでタスクをやってるとき停電になり直そうと思ったらもうヒルケンさんがスタンバってて、うん、直そこで直して、うん、でその後に中に2人ぐらい来たんですよね、東さんとだったかな、はい、あ、キルケンさんとマロさんと東かな、うん、はい。でその後僕ロア行って、で、十字路で今ボタンって感じでした。うん、最後アドミン誰いましたっけ、僕が入った時。フーさん、ベールさん、東、あとリックさんだったかな。あ、いや俺来てないですよ。僕最後まで残ってたのベールちゃん。いや、ベールはナビゲーションの方向かってるのにいないです、そこには。そう、それでリアクじゃエレクトリカル2とメッドベイが1から2になって、あ、これ多分メッドベイ死にそうと思って見に行こうとしたらカフェの扉が閉まって、フーさんのこのボタンなんですね。ああ、うん、だからフーさんアドミン見てたのにメッドベイ気にならなかったんだっていう、なんだろう。あ、南はアドミン見てなくて、ちょっとベルちゃんが動きが怖かったので、ベルちゃんをめっちゃ警戒して端の方に行ってました。あ、なるほどなるほど。でベルちゃんが怖いなと思ってボタンを押したって感じです。はいはいはい。ヒルケンさんとエレクトリカル抜けてアドミンに向かったんですか今。いや、僕は、停電直してからボタンを押しに行こうと思ってカフェテリア向かってます今。ヒルケンさんとエレクトリカル抜けたんですけど、僕はもう今メッチャでいいかなと思います。はいはいはい。ヒルケン初めさんだけは白出しできるけどね。まあ別に今まだいいかな。出た、これうまい人のやつですよ、これ。これはこれ足ですね、非常に足、この感じ。ダウンロードとかってとやられそう。大丈夫かな。はい、カード、すみさんはね、こう白出ししてほしい気持ちが溢れてるね。溢れてるよね。はい。うわ。はい。行ってますね。どこですか？はいはいはい。なんて言ったらいいんだろう。ウェポンと O2 の間のもうウェポンに差し掛かるぐらいのところ。うん、はいはい、東さんの死体がありました。で、ナビゲーションに、うん、白のマロさん、青のヒルケン、黄色のベールちゃんがいたと思うんです、うん、はいはい。で、リアクターが鳴った時にベールちゃんが一番最初に左に向かってったように思うんです。そうですね、はい。なので僕とマロさん視点は多分もうベールちゃんすごい黒く見えてると思うんです。見えてます。ベールが、ナビゲーションから出てた方向はシールド方向から出てってる。シールド方向、あ、下に行ったっていうことですね、はい、主張が、うん、はい、そうです。マロさんそれ、あ、うん、どうぞベールさん続けて。ベール目線ナビゲーションにいて、ベール、東さん、ベール、ヒルケンさんが一緒にウェポンらへんにいて、その後 O2 でベールとヒルケンさんが一緒にいたのかな。で、ナビゲーションまでヒルケンさんとずっと一緒にいたので、ヒルケンさんは無理かなって思っていて、後から来たマロさんがちょっと怪しいかなって思ってるって感じです。ん？マロはシールド側から上に上がってナビゲーション入ってる状態で、多分それヒルケンさん見えてる気がしてるんですけど、どうですかね。あ、下から見えてるかどうかはないですけど、下回りで来てる時に誰かとすれ違ってればもう白かったなのかな。いや、誰ともすれ違えてないから。殺して合流したんじゃないかっていう説ってことですか？ベール目線はそうです。あの東さんは上っぽに置いてきて、ヒルケンさんとナビゲーションに入ってるので、あ、一つ言えるとしたら、最初初動でカフェテリア閉まってました。で、下の扉側にひっついてた時に、初音さんとかと一緒に降りていってます。で、ストレージ、シールド、ナビまで行ってますね。で、配線タスクやって、今ヒルケンさんが死体発見って形です。うん、
ヒルケンさんの主張だと、東さんの死体は直近でできたものっていう認識で。直近とまでは言わないですけれども、はい、そんな腐ってないっていう感じですか。そうですね。時間経ってないと。うん、僕目線とりあえず成瀬さんは違うかなっていう。アドミン見てた後に、あの誰にも会えてない多分ほど。でも僕に会ったのは。じゃあ最初じゃないですか。そう、最後。エレクトリカルにいましたよね。あ、いました、いました。ウェポンで死んでるんだったらエレクトリカルにいる成瀬さん無理じゃないかな。僕目線は。どうする？もうこれワンチャン初音さんと行動して白出ししてもらう待ちぐらいしかないもんな。ここでやられたらしょうがないね。何も情報出してないけど完全に小さい方の、はい、はいはいはい、はい、ナイボ、はい、ナイス、あの、はいはい、ずっと出してないんですけど一応出しといた方がいいかなと思うな、はい、初音さんとほぼほぼ一緒にいるんで、はい、多分白出ししてほしいんだろうなっていうなんかひしひしと伝わってくるんで、まあ俺らはやってないですよ完全に。初音立花は、常に一緒にいますね多分。最後今ボタンが鳴る瞬間までマジでずっと一緒にいました。この1個前の会場ですか。一番最初がシールド、うん、で2番目が、エレクトリカルの前で成瀬さんと誰かが2人エレクトリカルで、あ、僕エレプシンさんが出てくるのを、はい、ごめんなさい、立花さん発明は見てます。最後はウェポン方向に向かおうとしてました。共にやれるよと思ったらやってるよねもうっていう、うん、もう感じ、もっとパコパコやってますね多分、うんうんうん、あ死んでます。東さんテレビした時あの誰とも会わずに一人でリアクター待機してたので、うん、はい、でも初音さんと立花さんが下経路で来てるんであれば、うん、マロさんの言ってる下経路って下経路でも初音さんと立花さんはあのアドミンから来てたんで僕と一緒に、僕と一緒にというか僕と後にですね、あ、じゃあワンクッション置いてるってことですね、うん、はい、うん、どうなんだろう、カフェ初動で扉閉まって下側抜けるときに初音さんがいたのは分かってて、立花さんと成瀬さんもいたのかな、4人ぐらいで下降りてるんですよ。そうなんですよ、結構下、はい、いたんですけど、そう無限に占められてて、そう人数がちょっと多くて、マロさんがいたっていう格好なんていうんですかね、証言が正直できない、記憶力がちょっと曖昧なので、で、できないです、ね、あればマロとベールちゃんを釣ったら東さんキル大丈夫かなと思うんですけど、マロ視点だとヒルケンさんはできないんですよ今。なるほど、メシャも無理かな。うんうん、でさっきの初手キルも私エレクトリカルに残ってる状態だから、メットベイの死体っていうのを考えてもまあいいのかなと。ネットがあるのかってことですか。はいはいはい、自分可能性あるから一番最初の神宮寺さんの時かな、私立花、うん、さんと一緒にシールド最後いたんですけど、うん、最後、はい、通信室の方から誰か黄色っぽい人が向かってきてた瞬間にボタンが鳴ったんですよ。それが、うん、あの成瀬さんなのかベールさんなのかで、あ、でもベールさんがナビゲーション向かってるんでってさっき言ってたから、それじゃあ、あ、さ、最初ですか、うん、一番最初です。今回ベールと、マロさん確実ならいいんですけど、他の人誰も会ってない船とかがあるんで、 あれん、これどうなんだ、票が少ないな。ベールちゃんに入れました。ベールちゃんに入れてます。はい、僕も入れてます。俺入れ損なったかも。いやー、出た、始まった、これこれこれ何なのこれ、いやらしい扉の閉め方。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ナイス。ヒルケン容疑者東さんの、殺害に関与できるのが、うん、ベールさんとマロさんとヒルケンさんじゃないかで、ベールさんもマロさんもどっちもがヒルケンさんは違うんじゃないかって言ってて、うん、だったらそこ2人釣っとけば確実に1は釣れるんじゃないかなと、ね、僕目線はそうです。はい、まああとちょっと残ってる、容疑者の位置だけ聞きたいですけど、ふーちゃんと東さんの位置はもう死んだ時の歌覚えてないの、どこにいた。ふーちゃんの初手カフェ左の扉にひっついてましたよね。だから左に行ったんですよね多分。あ、誰がですか。
ふうちゃんです。カフェの左、うん、左で、リアクターで待機してました。うん、最後にリアクターなってたと思うんですけど、ローラーする前に話すことじゃないかなと思うけど、まあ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 、うん、今さら片方つってでもマラソン容疑者広げるのは違うかなっていうと、たら南左に行ってるので多分右には行けてないっていう話になると思うので、右では見てないですし、はい、ヒルケンさん私と今一緒にいたのに、もしヒルケンさんがやっててたとしたらセルフするメリット意味ないと思うし、うん、私に塗るだろうから、もしセルフだったら、なので私とベールちゃんつったら東さんキルは確実かなって思うんですけど、そうす、あ、まあもうちょっと理由があって、東さん初手、ドアが閉まって開いた後に、東さんダウンロード行ってるんです、ウェポンので、僕はそれを見て、ベールちゃんと O2 で、はい、その O2 からナビゲに行くときに人影が見えたような気がしなくもないから東さんが、うん、ただまあ確証は持てないんで、なんで僕の中で東さんは割と新しい死体だから、なるほど、まあ、新しい死体だったらほぼベルちゃん、先に出てったベルちゃんがほぼ確定、うん、で、それが違うんだったらマロさんの可能性もあるけど、ほぼベルちゃんな気がして、うん、まあ、キルクール的にも30秒って言ったらベルちゃんがやってるぐらいだと思うので、どっちに、まあ、投票するかスキップするか、でも皆さん投票意識はしっかりしてほしいですね、さっき少なかったんでめちゃめちゃ評価が、まあ白白だったら負けますね、わ、まあ、からん、完成しといた方がいいと思うけど、はい、これで多分一郎は連れてると思うんで、うん、はい、僕はマロさん白く見てます、頑張って、全然わかんないなぁ。こう、本当に。これなんなん？もうほんと、絶対閉めるマン。タスク終わり無理だろうなぁ。つけるよー。あ、消えてなかったほっ、はい、たったった、誰ここでピザ食った人は、アルさんだなこれ、カメラ見てますね、ほっ、これ何、電気か、さて、エレクトリカルにいそう、死体が、ほい、そろそろでも、あ、捨てたことなってないんだからね、これバグだね、やっぱちょ、処理が早すぎて追いついてないんかも、そろそろあると思うんだよな。ほい。やっぱり、はい。あーね。はい。ナルセさんの下がロアエンジンの一番端っこに、左、一番左側の下のところにありました。で、その前に、レプチンさんが、南アドミンにいて、そのアドミンからロアに行ったんですけど、レプチンさんが下の方から来たと思うんですけど、ストレージから行きましたね、ストレージ、その前ってどこにいました、エレクトリカルにいました、その前は、うん、その前がストレージです、それは俺見てますよ、はい、ストレージエレクトリカル行ってで、うん、ストレージ行ってまたアドミンの情報見ようかなと思って、そこ多分すれ違ったのかな、あ、失礼しました。ありがとうございます。あれ、え、今のがレプチンさんのルートですか？はい。あれ、僕の中でのカメラ見てたレプチンさんのルートは十字路メッドベイでアドミンのトの字なんですけど。いや、十字路は通ってないです。あら、それ僕じゃないです。わかりました。続けてください。はい、カメラ光ったの見てましたし、リッカさんともすれ違ってるので、僕が嘘ついてないっていうのはそこで。はい。わかりました。続けましょう。うん。
誰だ。うん、最終のアドミン情報なら出せます。メッドベイ1、リアクター1、私です、青です。ロア1は確認できました。集めアッパーにいます。あれメッドベイ誰だ。いや、メッドベイ直前メッドベイいました。あ、メッドベイ、あ、じゃあ集めさんか。それ俺映ってんの。扉が閉まって、あ、通路だからかって感じですね、うん、結構左側の扉閉まってたんで、うん、南さんはアドミン、あ、どうぞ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 、はい、どうぞどうぞ、いやいや、あ、どいや、続けてください。南さん、南さん、アドミン見てたって言ってたんで、はい、どのタイミングでその南さんが見てたタイミングの情報とかもあったら、はい、南が見てたタイミング、ラプチンさんとすれ違うところでなので、死体発見の10秒ぐらい、10秒じゃない、5秒、7秒ぐらい前だと思うんですけど、チラッと見ていったって感じか。そう、チラッと見ていった感じなんですけど、エレクトリカル1、セキュリティ1、メッドベイ1みたいな感じでした。ロアには多分ついてなかったと思うので、その死体ができたのはその10秒以内とかだと思ってます。カメラが結構ギリギリまで動いてたと思うので、うん、ヒルケン、それはヒルケンさんなんですね。ギリギリではですね、覚えゲーやる時間ぐらいはあるんで、多分15秒ないし、うん、うむむむむ、ここか。初音さんは俺の中でないから、もしこれで初音さんだったらどんだけ俺のことキルしないねんっていう話になってくるんで。あ、これバグでしょ？バグじゃないわ。消えたわ。こワンチャンタスクで終わるんじゃない？もうロングタスクないから。ああ、右か。あ、それはバレるでしょ。あ、もう見つけ、見つけて、見つけて、見つけて。おー、なるほど。あ、ちょっとヒルケンさん、はい、どこありました今、通路。僕目線のお話をしますね、はい、ストレージ、ロア方向から行ってストレージに差し掛かるぐらいのところで死体です。あ、通路です、はい、うん、なるほど。で、僕目線だと初音さんがなぜかストレージ方向から戻ってきてエレクトリカルに入っていくように見える。はい、話いいですか。どうぞしてください。ヒルケンさんとロアまで一緒にいたじゃないですか。はい、一緒にいました。で、初音が先に、そうです、走りました、前に。で、電気室からエレクトリカル、エレクトリカルから、レプチンさんが一緒に出てきました。もうバレた。エレクトリカル、はい、いや、エレクトリカルから、はい、で、O2 が鳴ってるのに入ってくのおかしいなと思ったら、右下に通報ボタンが出たんですよ。で、どこだろうって探してたら、後ろから来たヒルケンさんが鳴らしてくれたって感じなので、初前線はレプチンさん一択なんですけど、正直その後ろのヒルケンさんと距離が空いてたので、ヒルケンさん目線発明が黒くなるのは確定かなと。ま、すごく黒かったです。いや、僕は開幕右行って今 O2 鳴ったんで、アドミンのとこ直そうかなってしてたんです。エレクトリカル入ってないですね。入っとるやな。発明は一応レプチンさんがエレクトリカルから出てきて、一瞬チラって廊下に出てまた中に戻ってったのを見てって感じなんですけど、初音さんじゃないって。初音シロを証言できる人があんまりいないというか、今のターンに関しては正直真っ黒だと思うんですけど、思い出してくれ、俺を殺さなかったことを。してます。で、その前レプチンさんと一緒に右に行って、うん、ナビゲーションあたりまでご一緒して、レプチンさんシールド行って、はい、シールド行きました。で、O2 なったんで、僕もアドミンの側直そうとしてて、で、通報って感じなんで、マジその今回画面の左側には全く一切行ってなくて、間違えて、待ってればよかったな、間違えて釣っちゃうとあれなんで、はい、うんうん、そうなんですよね。します。ペア提唱でもいいですか。どうでしょう。あ、ペアでも、はい、なんで、初めレプチンじゃないですかね。初めレプチン、初めレプチン、はい、はい、
おつの分かるだと思います。動き辛そう。あ、おつも終わりま、終わりました。あ、終わりました。はい。消えます、消えます。失礼いたしました。せやな。俺のこともうちょい主張してくれればワンチャンあったのに。くれ。いやー、勝ってくれ。これは見えたろ全然。これありますよ。これはある。いや、初音さんが俺を殺さなかったことを思い出してくれ。みんな。ずっと殺さなかったんや。これはふーちゃんがマークしてるの。タスクを終わらせないと。ペアなのに4人来ちゃダメでしょ。ペアがこの2人なの。ミソですね。多分レプチンさんが溜まったら切っちゃう。いやー、ダメだよ。ダメだよ。キルする場所、キルする場所。ダメだよ。やばいな。ダメだよ。もう勝ち確定。待って、これ2人がここにいると O2 が多分治らない。そう。やばいぞ。やばい。あ、でもちゃんと分かれたけど、で通路でキルできるといいんだけどね。話した。ペアコードしない発明さん。なんとかなってる。あ、でもこれナスレ。ここでヒルケンさん切っちゃえば。そうですね、ナスレるもん。おやらない。合流した。どうな、わぁ、わからない。もう全員合流しとる。これどうしようかなってなってるもん。4人固まっちゃってるぞ。これどうしようかな、これ。まあ、停電するか左に寄せるか、まあ基本的にはリアクターマラソンが一番いいよね。やばい、ヒルケンさんがまだダウンロードしている。追ってる追ってる。ああああ、そこはどう閉めちゃったの。いや、そこはでリアクター鳴らす。これ発見できるかな。難しくない、発見できなくない、これ。いや、そこ見に行かないな。停電するか。これはインポスター勝利がマジかかな。もうあと一人切られたら。え、タスクはボタン押さない限りはちょっとインポスター勝利っぽいですね、うん、これ。うん、あ、停電押してる。あ、もうこれはインポスター勝ちましたね。これは。すげえ。マジか。いやー、レプチンさん強い。いやー、ずっと。いい。ふーちゃん、どこ行ったの。タスクセキュリティの方に行ったして。いやー、勝てましたね。ふーちゃんがいないと思って。強っ。初音さんの信頼値が、もうふーちゃんの真下。いや、そう、真上だった。え、マジっすか。カフェの。綺麗にやったなぁ。そう、扉閉まってたら真上で死んでました、タスク。レプチンさん、めっちゃ粘ったっすね。エレクトリカルでやんなかったもんな。そう、あそこでやっちゃうと、うん、ヤワンちゃんなんかオーツ鳴らしたら大体オーツの逆側で殺すんじゃないかと思うじゃないですか。それでワンちゃんそのヒルケンさんか、うん、フーさんが来た時にやばいなと思ったんで一旦そこは置いて我慢したんすよ。いや、うまかった。あー、悔しい。今のクソ。いやー、でもヒルケンさん目線、ハツメさんめっちゃ黒いよね。いや、そうだよね。いや、そうなんですよ。一緒に走ってればよかった。もったいないことしたね。あれですかね、ヒルケンさん目線、あのベールさんがジングリさん殺せないんで、初音さんがインポスターだったらマロさん相方しか成り立たないってところですかね。ベールさんが誰を殺せない。あ、ジングリさん殺せない。そう、主敵を精査するとレプチンさん、リッカさんぐらいしかないっていう。そう、うん、まあ、シンプルに、そうか、そうか、その初音さんと俺ほぼ2マンセルで3ターンぐらいやってて殺してない時点で、まあ、もうちょっと主張してもワンチャンあったかなぐらいですよね。確かに。確かに。俺それ詰められたら困ったんですよね。そのリッカさんとさんが一緒にいたって話をしてたんで、3段ぐらい。あ、忘れてた、それ。いや、難しいですよ。そう。思い出せない。いや、無理だから。それさ、怪しすぎたからで。だって死体踏みつけてましたもん、リッカさんの。いや、全然見えなかったんですよ、あれ。勝ててよかった。いや、悔しかった。めっちゃうまかったな、でも。いい試合でしたね、今。いや、いい勝負でしたね。いい勝負でしたね。いや、本当ありがとうございます、プチーさん。いやいやいや、強かったな。すごかった。いや、ではでは、ラストになりますんで、鬼ごっこ、いきましょう。あ、来た。ベールさん食べよう。解き放たれる。やったぜ。おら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 。地獄でございます。全員食べます。いただきます。急に元気になるな。ごちそうさまでーす。僕らも食べられて食べます。いただきます。まずここまでずっとクルーですよ。何試合もやったのに。ね、なかなか当たんないんだよね。なんかね、名前の偏りもあるから。多分アルファベットとかね。じゃん、一人だけ。
ワンチャンあるかもしれないね。あ、そういうこと？とかまあ、わかんないんだけど、なんかの肩ありなんですよ。いろいろ聞く。あ、じゃあもう僕はずっとこのまま参加しよう。もう絶対に人を食べない。でも逆に一回来たら何回か来るよ。パパそうそう、もうこんな来ますかっていうぐらい来る時あるんで。そう。次の連続もね、まさか来るわけはないですよ。さあ、フリーだな。まさか来るわけない。鬼ごっこルール大丈夫ですか？タスクのみです。レポートとレポートとかボタンとかなしで。で、インポスターは、ドア閉めとか妨害一切なし、もう切るのみです。で、キルクール10秒です。VC つなぎっぱなしでいいんで、インポスター誰だって聞きますんで、そしたら、色と名前を教えてください。ですぐに10秒数えていただいていいです。クルメイトは、ダッシュで逃げて、タスク始めてください。はい。じゃあ参りましょう。レディーゴー。ウィス。レッツゴー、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 レッツゴー。ダウンロードだから消してね。ダウンロードマジ怖い。ダウンロードか。来る。あ、来る。これ言ってもいいんでしたっけ？あ、言わないといけない。あ、僕です。うわぁ。早いよ。何秒だったんだっけ？何秒いやダウンロードきついな。なんでこのタスクなんだよ。バスケで鍛えたフットワーク。フットワーク見せてください、フットワークを。やばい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 。どこだ。ああ、めっちゃ終わったぞ。隠れとる。すごい下に転がってんだけど、ここ。やばいやばいやばい。ああ、来た。やばいんだけど。やばいやばい。7、6、5、4、3、2、1、じゃあ行きまーす。ちょっとここ無理だな。暗めっちゃ暗いでしょ。暗い。そう、みんなどこで、みんなどこで。怖すぎ。0.25 はね、大変よ。みんなキッチン。みんなキッチン。みんなキッチン、キッチンないし。みんな、みんな空港、みんな空港、空港、空港。コックピット。コックピット。図書館。図書館。怖え。俺逃げるのは下手だった。サバイバルダメでした。僕は今まで。ここやばいな。ここやばいな。守っていった。ナイスショットだよ。やばすぎる。よしよしよし。やこ。ああやっちゃった。出会ってしまった。行き先にしたいしかねえ。やばいやばいやばい。ブレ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 。やばい。やばい。下よ。ここでダウンロードのとこ下よ多すぎる。まずい。
とちょっとだよ。やばいよ、やばいよ。いい勝負、いい勝負、いい勝負。あとちょっと。ダウンロードのキルエグかって 4キルぐらいてかヒルケンさんをキルしようとするベールさんの待ちがエグかった。もう完全に重なってたずっと押してた。多分カチカチ言ってるやつだよ多分完全に待たれてた。ラスト1回ラスト1回はい、やりてー鬼やりてー。こっちレッツ入ります。今行きます。やりたい。インポスター、インポスター。全力疾走、全力疾走。全力疾走。キラキラ。もうさあ。頼む。来い来い。最後までクルーで終わるんだ。いやわかんないよ。オーケー。誰だ。俺だー。十、九、八、七、六、五、四、三、二、一。これまずい。三、二。やべるちゃんもっと隠れようぞ。ゼロ。あーい。大丈夫だよ、大丈夫だよ。ありがとうございます。第一村人。第一村人。ベブチーさん。死にました。あれ。早い。あれ。どうしよう。こっちか。いやーやっぱ来たか。あらなんかパパが。やっぱねキルクールがあるんでね。しょうがないし怖いだからしょうがないよ。なんかやれるもんで。はい。はい。あと5パーだったのに。やらせませんよ。じゃあ守る。やらせませんよ。どこにいるのかな。怖い。よーし。どこで殺されたいのかなぁ。ジグさん、ジグさんコミュニケーションでいます。あれおかしいなぁ。おかしいなぁ。どこかで、あと、ちょっと待って。どこかなぁ。あれ、やばい。どうしたの。ジングルさん隠れてる。終わったのに。ダメですよ。あ、マロさんも隠れてんだろうな。あ、ビールさんもらえる。どうも。いや見えない。さすがに。マジどこにいたんや。セキュリティにいましょう。シンプルキルクール足んなかったわ。よっしゃよっしゃということで、はい、24時間アモアス部 B グループの21時の枠ですねはここまでとさせていただきます、はい、次の枠ある方は速やかに、配信用1の方にね、はい、移動をお願いします。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。おもろかったです。また遊んでくださいということで、私はそのまま運営していきますので、あのなんか空いた方終わってなんかちょっと暇だよっていうことちょっと雑談しに来てください。お願いします。ありがとうございました。はい、ということでね、これをこうかな。本日は24時間アモアス部っていう企画のね一旦で、俺は2回出たのかな、やらせていただきました。いや最後鬼やれてよかったわ。勝てんかったけど、まあ、面白かったですね。いやなかなか勝てんね。ちょレベルが高い。やっぱりレベルの差を感じましたが、まあ今後もいろいろ頑張っていきたいと思うんでよろしくお願いします。さて告知事的に T シャツなんですけど、海外の方売り切れたんですけど、ちょっとだけあの枚数を国内の方から回しましょうみたいな話もありますので、その際はまたお知らせをしようと思います。多分ピンクが本当にあと数枚しかなくて、うん、なんでもしどうしようかなって思ってる方がいたら、
ちょっと早めにっていう感じですかね。うん、そんな感じでまた遊ぶ際は見に来ていただければなと思います。また各視点とか見ると面白いかもしれないですね。こんな感じがな。あとなんかあったかな、ちょっと待ってね。あ、明日、ん、明日、明日なんかあったよね。あ、明日 TRPG があります。あのこの間の続きですね。俺もちょっと先気になってるから早くやりたいなと思ってるんですが、そちらの方もよろしくお願いします。8時かな。はい、以上です。それではまたお会いしましょう。本日はありがとうございました。ちょっと待って、開けてないな。閉じるページがない。ちょっと待って、どこだ、どこだ、 YouTube、 これか、あ、これだ。ではまたお会いしましょう。あ、スーパーチャットアキエリさんありがとうございます。またねー、おつりっかー、バイバーイ。